はい。では、我々の法人取り組みについてご説明をさせていただきます。まず簡単に自己紹介なんですけども、まあ、僕自身は愛知県の岡崎市出身ということで、まあ、広島の人間ではないんですが、まあ、広島の魅力に魅了されて、もう広島には12年ほど住んで、湯来町には今10年ほど住みながら、まあ、湯来町のいろんな可能性を広げたいなと思って活動をしています。で、まあ、我々ですね、本当に湯来町を、まあ、盛り上げる、面白くするために、今、幅広い事業を行っておりまして、まあ、アクティビティの開発ですとか、まあ、特産品関係ですとか、温泉が再生といったことを、まあ、取り組んでまして、まあ、ありがたいことに、いろんなところで最近、国ですとか、そういったところからも賞をいただきながら、まあ、うまくそういった、まあ、賞の力ということも借りながら、まあ、まずは広島県内、そして日本中に、まあ、我々の事業について発信するということを行っております。で、湯来町のことをご存知の方も多いかなと思うんですけれども、まあ、広島の北西部に位置する、今はもう広島市になってるんですけど、まあ、広島中心部からまあ車で1時間あれば行けるような場所になっていて、ただ町としてはもう人口が最盛期に比べるとまあ半減しているような、まあ、よくある、少子高齢化が進む中山間地域ということが言えるかなと思います。で、まあ、その産業ということもどんどん衰退していく中で、まあ、広島市の合併を契機に、まあ、なんとか湯来町を活性化できないかということで、まあ、2008年に設立されたのが当法人でして、まあ、私は2018年から理事長を引き継いだというような形です。で、まあ、僕らとしては、ただ体験が楽しい街というよりは、まあ、来ていただくことで、まあ、人生観が変わるような街でありアクティビティを作っていきたいということをすごく思っていろんなものを作っています。と同時に今そういったアクティビティによって、まあ、しっかり雇用を作っていって、まあ、子育て世代が住みたいと思えるような、まあ、そういった街にしていきたいなというふうに思っていて、で、まあ、そういったことで、まあ、世界中から人が目指すことによって、まあ、ここに住むことが誇りになるようなというふうにしていきたいなと思ってますし、まあ、基本的にはガイドがいるアクティビティを中心に作っていて、まあ、そういったガイドがいることによって、地域と観光客のつなぎ役になって、お互いに楽しめるような、まあ、そういったことをすごく意識してやっています。で、まあ、そもそもこういったことを始めた最初のきっかけとしてはですね、まあ、2019年にまあアンケート調査を広島市民向けに行ったところ、まあ、全世代で言うと、まあ、かなりたくさんの方が湯来町に来ていただいているんですけども、まあ、同時に、まあ、20代に限ると、全然意気投合してられてないなということが、まあ、顕著に数字として出てきまして、で、やっぱ長い期間、まあ、湯来町に、まあ、関わってもらう、来てもらうということを考えると、やっぱり20代にも来ていただけるようなものを作っていかなきゃいけないねというところで、まあ、そういったコンテンツ作りというものがスタートしていきました。で、まあ、僕らとしては、こういったアクティビティを作ることって、まあ、こういったアクティビティ、特にガイドっていうのは、本当にそこに、ある種お金を全部投資できるというか、まあ、人件費っていうところにしっかりお金を使えるっていうことで、まあ、そこでしっかり雇用を作っていって、まあ、移住につなげると。で、まあ、特に広島で言うと、移住っていう文脈で言うと、海が圧倒的に強いなというふうなに思っていて、なので、まあ、山での勝ち方っていうところで、僕らはこうやってガイドを雇用していくということが、移住に一番つながるんじゃないかというところでやっています。で、まあ、先ほどもお伝えしました通り、もう本当に海外からでも一生に一度は行きたくなるっていうところを目指して人生観が変わる体験というものを作りたいなと思って今いろんなところ、いろんなアクティビティプログラムを作っています。で、まあその中でもこのシャワークライミングっていうですね、川のアクティビティが一番人気がありまして、まあ、ちょっと映像を見ていただこうかなと思うんですけれども、まあこんな形で川を上流に遡りながら滝を登ったり、滝壺にダイブしたりという、まあそういったアクティビティになってまして、まあ、ただそれだけではなくて、いろいろ環境について考えるようなお話をしたりとか、まあ平和についての文脈ですとか、まあそういったことも伝えながらのアクティビティになっています。で、まあ最後こういった形で、まあ9メートルぐらいからダイブしてもらうんですけど、まあこの場面を通じて、本当にその自分と向き合うことによって自己変容につながったりですとか、元仲間の絆が深まるということがすごく起きていて、まあ、家族関係が劇的に変わるみたいなところを目撃して、まあ、そういうのを目撃できる瞬間がとても楽しいなというふうには思っています。で、まあ、こういう僕らもですね、
まあ、一法人として、やってるっていうところがあるので、まあ、本当にもうお金っていうところを、やっぱ最初なければですね、いろんな投資ができないので、まあ、ファンドレイジングというところはかなり力を入れてやっています。で、まあ、資金調達をして、まあ、人物っていうところに先行投資して、で、まあ、ちゃんと持続していく値切りの最適化っていうことを、まずしっかりとしながら、まあ、あと本当に日々のお客様との関係性っていうのを、まあ、ただのお客さんではなくて、まあ、今後も続いていくような、まあ、ファンというか、この仲間作りっていうところを意識しながら、アクティビティも実施しているっていうところがあるかなと思っています。で、まあ、実際このシャワークライミングの参加者で言うと、まあ、2019年時点は1日60、あ、1年で60人っていう人数だったんですけども、まあ、適正な値決めというところと、まあ、先行投資でガイドを雇用して、やっぱりこういう、中山間地域で毎日いつでも予約できて質の高いアクティビティが当時あんまないなっていうところが、まあ、問題意識としてあって、まあ、逆に雪町がそこにないは可能性あるんじゃないかということでやったところ、まあ、おかげさまで、まあ、こういった形で伸びてきていて、まあ、昨年ですね、まあ、ずっと準備したインバウンドというところも約2割を占めるようになってきました。まあ、ただ、ここ2年間、ちょっと数としては頭打ちになってきているというところがあるので、まあ、同時に今から、まあ、新たなコース開発をしていかなきゃいけないなっていう、まあ、そういったタイミングです。で、まあ、実際昨年ですね、まあ、本当に100、200人弱の海外の方だから、本当にわざわざここを目当てに来ていただけてるなというふうな、実感を持っていて、本当に東京、大阪から日帰りでわざわざ来てくれるみたいなところもあるんですけど、やっぱり当初まあ、日本人観光客だけでは土日に偏ってしまうというところで、なんとか平日の稼働を上げたいなというところと、まあ、僕自身やっぱ海外の方と関わるのが好きだったということもあって、まあ、こういったインバウンドというところも掲げないようなところを、まあ、少しずつ成果が出ている、本当に電車とバスを乗り継いで、まあ、市内からだと2時間ぐらいかかるんですけど、まあ、それでも来ていただけるということで。形になっています。で、まあそういったことを進めていくとですね、まあトリップアドバイザーさんの日本の人気体験ランキングということで、まあこれは本当口コミの数とか質っていうところで評価されるんですが、まあ日本で7位に選んでいただきまして、まあこういう中山間地域でも本当に質の高いものが作れれば、まあ東京、京都っていうところの、まあ本当に有名な観光地を打て、戦えるような、まあそういったものができるんだなということで、まあとても自信を得たところがあります。まあ、なので、まあ繰り返したんですけど、僕らとしてはそのアクティビティを作っているというと、どっちかというと研修を作っているって、まあそういった意識の方が強くてですね、まあその体験を通じてどのような自己変容が起きるのかっていうことをすごく意識してやっています。他にはですね、こういったに広島市で一番高い大峰山という山を巡るトレッキングですとか、まあ、これ、まあ、広島ではまだあんまり導入しているような E マウンテンバイクを使って、まあ、林道を走るツアーですとか、またこういう EV バギーを使ったですね、ツアーっていうことも、この春からスタートしているというところです。で、またその若者冬場というところの、まあ、特に冬場をなんとかしたいなという中で、こういうテントサウナにもすごく伸びていて、まあ、これも2020年から始めているんですが、今年間1000人ぐらいの方がご利用いただけるようなものになってきています。で、まあ、こういった形のアクティビティをどんどん造成していって、まあ、少しずつ結果も出ていったというところで、最近は観光庁さんからもちょっとお仕事いただいて、まあ、こういったロングストーリー事業の専門家としてツアー入らせていただいたりとか、そういった各地のツアー造成というところのお手伝いということもちょっとずつさせていただいているようになっています。で、まあ、こういったアクティビティっていうところを、やっていくために、やっぱり入り口の施設が重要ということと、まあ、資金的なところというところで、まあ、こういった施設の運営というところもしながらやって、やっぱりこういったうまく指定管理とかを活用させていただくということはとても重要かなというふうに思っています。で、まあ、今ここではですね、まあ、スノーピークさんと一緒にこういったアウトドア型の野外研修みたいなこともやっていて、まあ、どちらかというと今、東京の大企業が来てくださるケースがとても多くて、なので、まあ、今後、広島の企業っていうところにもどんどん訴求していきたいなというふうに思ってるんですけども、まあ、実際利用された方で、雪町のことを気に入っていただいて、土地買われて今からレモンサワーの観光庁ができますとか、事業承継していただいたりとか、まあ、そういった事例が出てきているっていうところが、まあ、とても面白いなというふうに今思ってます。と同時に、やっぱり今後ですね、その温泉街の、まあ、雪温泉っていうところの、
温泉がかなり、廃れてきてしまっているというところがあるので、まあ、今後、いかにこの温泉が再生させていけるかというところが、まあ、当然その観光という面でもそうですし、まあ、地域に住んでいる方のまあシビックプライドの醸成にもなるなと思っていて、まあ、今後こういった温泉街の再生というところを力を入れていきたいなというふうに思っています。まあ、実際ここの露天風呂はこういった漁師さんたちに作っていただいたものを設置していたりもします。で、こういった形で、まあ、僕たちは、その観光軸とした、まあ、観光事業というよりは街づくりの中に中心となるのが観光というふうに位置づけてやっているという形なので、まあ、ひょっとすると、まあ、そういった視点で、まだまだ僕らも、まあ、微力ではありますけども、そういったエリアの、まあ、街づくりというところにお手伝いできる可能性もあるのかなということを思っています。で、それに追加しましてですね、まあ、今まで湖町の話だったんですけど、まあ、雪だけではなくて、もうちょっと広島っていうところを世界に発信していきたいな。で、そういう中山間地域のよりお客さんが来るようにという形で、もうちょっと広域的なアドベンチャーツーリズム造成ということも行っています。ちょっと今日お時間の都合上、アドベンチャーツーリズムについて、すごくお話をする時間はないんですけれども、まあ、そういった内的なアドベンチャーっていうものっていうところに関して、やっぱ広島はすごく可能性あるなというふうに思っていて、まあ、特にアドベンチャーツーリズムっていうのは、まあ、富裕層の比率が高くて、より長期間滞在をしていくっていうところが傾向としてあるので、まあ、こういった、アドベンチャーツーリズム旅する方を、まあ、世界中から呼んでくるっていうことは、広島全体の経済効果っていうところにも資するものなのかなというふうには思っています。で、まあ、今僕らとしてはやっぱり平和っていうことをテーマにしながら、ただその戦争平和だけではなくて、まあ、どうしてもその平和、戦争っていうことを考えるときに、まあ、人類だけに偏ってしまうっていうところを、よりその生態系の調和っていうことも含めて、まあ、広島だからこそ考えられないかっていうような形でツアー造成をしていて、まあ、ちょっと詳しいお話はできないんですけども、まあ、1日ごとにこういった形でまあコンセプトを作りながら、まあ、感情の起伏っていうところも意識しながらの、まあ、最大5日間のツアーというものを作っています。で、まあ、実際その1日目は平和についてより考えるようなツアーですとか、まあ、2日目はその本当にまあ広島っていう街そのものがやっぱできたっていうところには川とか山の影響がかなり大きいので、まあ、そういったことを知ってもらいながら、まあ、3日目は山と海のつながりっていうところをまあ湖池町と江田島で知っていきつつ、で、やっぱ広島の産業っていうところを考えると、まあ、この海洋航路っていうことがとても重要な役割を果たしているので、まあ、そういったところをシーカヤックで感じながら、まあ、っていう形で、まあ、こんな形のツアーを作っていて、まあ、最大4泊5日で今60万円っていう値段設定でやっています。で、今ですね、まあ、こういったものを、広域的なツアーをもっともっと作っていきたいという形で、昨年一般社団法人も設立しまして、まあ、まずはまだ僕たちのツアーをちゃんと売っていくっていうところが、まあ、実績作るってことが、まあ、一番重要かなと思って、そこを中心にやってますけども、まあ、今後その広島の様々なエリアともうまく協力し合いながら、広島のいろんなツアーを作っていても世界に発信するっていうことができたらいいかなというふうに思っています。で、まあ、最後にご紹介でですね、まあ、広島県観光連盟、まあ、ヒットさんが作られている、まあ、観光事業者プラットフォームのハイプというものがあるんですけれども、まあ、今年度から我々も含む形で事務局を受託しまして、本当に広島には素敵な場所、資源、またいろいろあると思うんですけども、まあ、そういったものをよりみんなでブラッシュアップしていきながら、まあ、広島に、まあ、本当に熱狂的なプロダクトを作っていくっていうことが、まあ、できないかなというふうに思ってまして、まあ、まず本当これをうまく使っていただければ、まあ、広島中心に活躍している専門家の方にしっかり入っていただいて、3回までは無料でまあプロダクト造成の支援を受けることができるというところがあります。ですので、まあ、具体的なものが今固まっていないとしてもですね、まあ、今後こういった形でまあ観光に関わっていきたいということであればですね、これはうまく使っていただけたらなと思いますし、本当にそういったツアーが本業ではないとしても、別に本業がありながら、よりそういったものを深く知ってもらうっていうことだったりとか、まあ、ファン作りっていう意味では、まあ、観光っていうツールというかですね、そういったアクティビティみたいな形で作っていくと、よりファンが増えるってことにもつながっていくんじゃないかなと思うので、まあ、そういった形でうまく使っていただけたらいいのかなというふうに思っています。はい。そういった形で今、また連絡の取り組みをご紹介させていただきました。まあ、もし何かお力にできることがあればですね、ぜひご連絡いただけたらなと思いますし、
まあ、純粋に僕らのアクティビティを楽しみたいとか、売ってみたいとか、そういったご相談でも何でも構いませんので、まあ、もしよろしければ気軽に、今、ここに掲載しております。まあ、電話メールでも構いませんし、各種 SNS 等でも構いませんので、まあ、ご連絡をぜひいただけたらなというふうに思っております。はい。一旦私からは以上なので、もしご質問等があれば、ぜひお受けできたらなと思っております。ゆき観光地域づくり公社様、ありがとうございました。特に今、チャット欄などにご質問はいただいてないんですけれども、何かご質問のある方はいらっしゃいますでしょうか。では特にご質問などないようですので、はい。ゆき観光地域づくり公社様、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。それではここで休憩を挟みまして、次は10時35分から裏千家金子茶道教室様のプレゼンテーションを行います。お時間になりましたらスタートしてください。外国の方向けに、広島市南区南町で茶道教室を開いております。伝統的な茶道のお稽古を行い、地元広島の皆さんが大勢通ってくださっています。一方で、2015年より外国人観光客や留学生の方々に茶道をご紹介する体験授業も行っています。私の祖母、母が大竹市で茶道を教えており、そちらには茶庭や茶室もあるのですが、私自身は広島市南区の集合住宅を改装して茶室を設けています。茶道歴は45年になり、現在も師匠について稽古を重ねております。英語で茶道をご紹介したいという気持ちの原点は、学生の頃に留学先で茶道を披露して喜んでいただいたことです。
本日は私金子と杉田が外国からの皆様向けの茶道体験を中心にご紹介いたします。最後にご質問などにもお答えしようと思いますので、何かありましたらよろしくお願いいたします。外国の方向けにウェブサイトでご紹介している3つのプランについてご説明いたします。こちらはすべて英語で対応させていただいています。プラン A は約45分で茶道を体験していただく内容で最もご利用の多いプランです。このプランは3つのパートからなります。まずはじめのパートでは約10分間、茶道の歴史や特徴、その美意識などについてお話しいたします。パワーポイントのスライドを利用しておりまして、皆さん熱心に耳を傾けてくださり、様々な質問もいただきます。ここで茶道について少し理解していただくことで、後に続く内容の理解が深まるようにと考えています。次に2つ目のパートでは、部屋を移動していただき、茶室や床の間についてお話しします。そして、お茶のお点前について少しご説明をしてからご覧いただきます。途中ではほとんどお話をいたしません。所作の美しさなどを熱心にご覧になって楽しんでくださいます。この部分が体験全体の中でのクライマックスになります。少し動画でお見せいたします。いい意味での緊張感、真剣にご覧になる様子が伝わるでしょうか。お茶が立ちましたら、ご自身でお茶を受け取りに進んでいただき、ご自分の席に持ち帰り、挨拶をして召し上がっていただきます。この過程では、頂戴いたします、どうぞといった日本語も口に出しておっしゃっていただきながら、茶道の所作でお茶を飲んでみるという体験をしていただきます。その場面を少しご覧ください。この茶道体験では、正しい所作を身につけることが目的ではありませんから、相手を敬う気持ち、感謝の気持ちを所作に込めるということを感じていただけるように努めています。茶道をしている日本人の姿を外側から見るだけではなく、ご自分もその中に参加して、お茶席のお客としてお茶を召し上がるという経験は、きっと貴重なものになると思います。
このお手前のパートが大体20分程度です。最後に3つ目のパートでは、皆さんにご自分のお茶を立ててみていただきます。良い思い出にしていただくには、美味しいお茶が出来上がるのが一番ですから、一度簡単な練習をしてみていただいてから本番です。先ほどまでの心地よい緊張感から一転して、ドキドキしながらも笑顔いっぱいになる場面です。美味しく立てた初めてのお茶をご自分で飲まれる方、ご一緒のご家族やお友達と交換される方、私たちに勧めてくださる方もおられます。皆さん楽しそうで満足されたお顔を拝見するのは、私たちも本当に嬉しいです。このパートが10分から15分ほどになります。最後は記念撮影です。撮影を楽しまれながら、日本に来られて感動したことや、ご自身の国との違い、疑問に思っておられることなどを話してくださったり、次に訪れる場所についてのご質問があったりして、盛り上がりながらお見送りをいたします。欧米を中心に様々な国の方が訪ねてくださいます。学生さんや若いカップルもおられますし、家族旅行やリタイア後のご夫婦もおいでになりました。ここまでで45分から1時間程度の体験です。プラン B は、半米庭園さんの本格茶室での同じ内容の茶道体験です。こちらはまだ仮稼働の形です。日本庭園の中にある趣のある明るいお茶室での体験では、よりたくさんの笑顔を拝見できるように思っています。半米庭園さんのこのお茶室では、G7 広島サミットにて、イタリアのジョルジャ・メローニ首相をおもてなしする素晴らしい機会にも恵まれました。この様子はメローニ首相のインスタや YouTube にも紹介され、大変誇らしくありがたく思っています。プラン C がこれから力を入れていきたいと思っている内容です。本来、最もフォーマルなスタイルのお茶会では、お食事をお出ししてからお茶を召し上がっていただきます。その流れに沿って夕食を楽しんでいただくプランです。現在、広島では夜の時間を楽しめるアクティビティが少ないと言われています。本格的な和食を日本酒とともに楽しんでいただき、その後にプラン A と同じ内容の茶道体験のご用意をしています。ぜひ外国の皆様に広島の夜も楽しんでいただき、宿泊を含めた滞在を検討していただけるような、さらに魅力あるプランにしていきたいと思っています。こちらがそのプラン C のお食事の一例です。弁当、または弁当ボックスという言葉はヨーロッパでも知られるようになってきています。お刺身もお寿司の人気に伴い、召し上がる方が増えています。いろいろなメニューを少しずつ楽しんでいただける弁当のスタイルは、和食に挑戦してみたいという方にもぴったりです。また、ビーガンやハラルにも対応している和食屋さんに届けていただいているので、ご家族やグループの中にビーガンの方がおられるというような場合にも対応できます。私たちも試食しておりますが、美味しさは変わらず、いずれも自信を持ってご提供できる献立でございます。ここまででご紹介した3つのプランの他にも、高校や大学の留学生の方や、海外からのグループの方への茶道文化体験もご提供しています。当方のお茶室で一度に体験していただける人数は最大で15人程度です。静かな雰囲気でゆったりと過ごしていただくのであれば、5、6人までが最適かと思います。
また出張でのお茶会も対応いたします。こちらはコロナ禍前の令和元年2019年の秋に広島観光コンベンションビューローさんの体験型観光コンテンツトライアルイベントでの機会をいただき、折り鶴タワー前でお茶会をさせていただいた時の写真です。立礼という椅子、テーブル式のスタイルでお茶会をしております。ご覧のような道具一式を用意して、スタッフともども出張することもできますし、このようなイベントを行えるようなご指導、ご支援を提供させていただくこともできます。こちらは椅子、テーブル式の立礼ではなくて、地面に座った形でお茶をしています。実はこれはつい先日、茶道教室の生徒さんたちと平和公園でお花見茶会をした時の写真です。こちらへは地面にビニールシートやござを敷いてお茶席としています。貸し畳を用いて行うこともできます。また、イベントの折に自治体や地域でお持ちのお茶室でお茶会をしたり、お茶室の活用方法をご一緒に考えていくこともできます。私どものウェブサイトは現在このようなトップページになっています。英語で「ティーセレモニー広島」で検索していただくと上位に出てくると思います。少し先になりますが、5月31日金曜日に私どものお茶室の見学体験会をさせていただきます。ご希望のお時間をお知らせくださいましたら、無料でお茶とお菓子を楽しんでいただくようにご用意いたします。ご都合がつかない場合は別の日程でもお受けいたしますのでご相談ください。本日ご紹介したプランの他にも、茶道に関することでしたらお役に立てることがあるかと思いますので、ぜひご相談くださいませ。本日はご視聴ありがとうございました。姉子様、ありがとうございました。ありがとうございました。冒頭お見苦しいところがございまして、失礼いたしました。ありがとうございました。ありがとうございます。今は特に質問などはいただいていないようなんですけれども、何かありましたらお願いいたします。では以上で金子様のプレゼンは以上となります。ありがとうございました。それではここで休憩を挟みまして、次は11時から株式会社サンクレア様のプレゼンテーションを行います。株式会社サンクレア様は時間になりましたらスタートしてください。はい。それでは株式会社サンクレアからの事業紹介をさせていただきます。よろしくお願いします。そうですね。まず、この4つの内容で紹介させていただきます。私が株式会社サンクレアラズリ広島ホテル&ラウンジの責任者をしております、曽木愛香と申します。種子島に生まれまして、高校生まで種子島におりました。
その後、横浜の大学に入学しまして、経営とマーケティングを学んでおります。在学中にドイツに留学1年行っておりまして、その間にヨーロッパの10カ国を旅した経験があります。その中で、海外の 国々の良さを知ると同時に、日本の地域の良さも改めて知ることができました。もともと種子島を盛り上げていきたいという思いがあったので、地方創生に興味がありました。で、地方創生に 力を入れているサンクレアに入社することにしました。去年の4月からは、愛媛県の森の国水際のロッジで勤務しております。去年の10月から広島に移動してきておりまして、現在はラズリ広島の責任者を任されております。株式会社サンクレアがどういった会社というところをお伝えしていきます。企業理念がシンクオリジンというふうに掲げておりまして、この内容についてちょっと詳細にお伝えしたいので、ホームページに移ります。こちらが我々サンクレアのホームページになっておりまして、シンクオリジン を企業理念に掲げておりますが、私たちがどんな会社かというところを一言で申しますと、森のような会社を目指している会社になります。どういうことかと申しますと、森には四季によって見せる顔が違くて、春には新緑が生い茂り、秋には葉っぱが落ちて、その葉っぱが次の若葉の養分になります。人や社会もそうあるべきだと我々は考えております。スピードや効率ばかりを追い求める人工的な社会ではなくて、役目が終えたら次に席を譲る。そういった森にある循環のような会社を目指しています。人や大地が持つ本来の力を信じ、あるがままに育む。そうやって実った稲穂や果実のように事業を育んでいきたい。太陽と創造という名を持つサンクレアは事業を作り育む会社です。雨土とともに新緑を生み出す競争体となります。それが人としての営みの原点であり、新しい時代にふさわしい歩み方なのだと気づきました。こういった意味を込めて、シンクオリジンという言葉を我々スタッフは大切にしております。サンクレアという会社自体は、2015年の10月に設立されましたが、今から35年前の1989年から宿泊事業そのものは始まっております。メインとなるのが宿泊観光業ですが、その他にも農業や教育、創業支援なども行っております。この宿泊事業について、これから具体的にお伝えしていきます。宿泊事業においては、私たちはシンクハート考えよう、愛されるホテルとは何かという言葉をビジョンに掲げています。旅の目的となるようなホテルを作ることを目指しています。単に寝泊まりするだけの箱ではなくて、その街に住む人々とつながれるような地域密着型のホテルです。こちらが、広島市にあるホテル、ラズリ広島ホテル&ラウンジのコンセプトになります。We are your travel partners。私たちはホテリエとしてではなくて、一人の人間として、お客様一人一人をお迎えします。時には家族のように、古くからの友人のように、
お客様の旅のサポートをしていきます。私たちのターゲットにしているところはインバウンドとファミリー、この2つです。インバウンドに向けてはオールイングリッシュによるオペレーションを取り揃えております。また、広島の文化を伝えるイベントも開催しております。ファミリーに対しては、ファミリープランの販売をしていまして、通常11時のチェックアウトなんですけれども、12時のレイトチェックアウトも特典につけております。また、お子様用の貸し出しも揃えております。ラズリの魅力がこの3つ挙げられまして、まず一番目に大切にしているものが、お客様との距離の近さ。家庭的で温かなホスピタリティを大切にしています。またですね、地域とのつながりも大切にしておりまして、広島を伝えるイベントだったり、広島のプロダクト、客室にあるコーヒーが島地コーヒーさんのものだったりとか、広島の飲食店とコラボしていたり、いろんな地域とのつながりを大切にしております。またサスティナビリティ、こちらがですね、ウォーターサーバーも導入しておりまして、ペットボトルの削減に取り組んでいます。また環境に配慮したアメニティも置いております。具体的に私たちが何をやっているかというところを紹介していきます。お客様に広島を満喫してもらうためにこの4つを提供しています。まず1つ目が旅前からのコンシェルジュですね。お客様が予約をされた時に、そのお客様が旅の中でどんなことをしたいかっていうところをヒアリングを行っておりまして、実際にホテルに来られたときに、そのヒアリングしていた内容、予定していたプランがどうなっているか、あと電車の乗り方がわからないなど、お困りごとがないかなどを聞いて、旅のサポートを行っております。二つ目にイベントの開催です。これがサケボヤージュと呼ばれる、お酒の飲み比べイベントを開催しております。広島は酒蔵で有名というところもあって、4種類のお酒、広島のお酒を ご用意していて、その飲み比べを体験してもらうことができます。これが結構インバウンドの方にとても人気になっておりまして、乾杯という言葉だったり、あと、広島のお酒をいろいろ飲み比べることができて、その広島の知識が増えるのが嬉しいっていう声をいただいております。とですね、書道体験も定期的に行っておりまして、広島には熊野筆がありますので、その熊野筆を使って自分の名前を書いたり、好きな漢字を選んで書いてもらったり しています。これはインバウンドの方だけではなくて、日本人のお子様ファミリーにとても人気になっております。漢字がですね、結構難しそうっていうイメージ、印象を持たれる方が多いんですけれども、結構漢字の成り立ちや意味に興味がある方が多いです。3つ目にですね、ストレッチポールの貸し出しを先月から行っております。旅中ヒーリングと呼ばれるサービスになっておりまして、ストレッチポールの伝道師、しんやさんという方が広島におりまして、その方とのコラボをしております。ストレッチポールを貸し出すだけではなくて、そのしんやさんのガイド付きで動画を見ながら、動きを真似しながら行っていただけるサービスです。
インバウンドの方だと、日本に2週間以上滞在される方が多いので、かつ、その大きい荷物を持って移動されている方が多いので、そういった長旅をして疲れているお客様に喜ばれるサービスになっております。こちらがお部屋で自分で体験してもらえるので、気軽にできて嬉しいという声をいただいております。そうですね、軽朝食の提供を始めました。もともとは朝食の提供していなかったんですけれども、コンビニからちょっと歩くとか、周辺に朝食を食べるお店がなかったりする立地なので、朝食の需要が高くて、軽朝食の提供を始めることにしました。海外の方向けにパン朝食を用意しています。また、ここの朝食のテーマとして、広島のアヲハタジャムを楽しむというところを掲げておりまして、いろんな種類のジャムをお楽しみいただけるのと、あと広島のチチヤスの牛乳とヨーグルトも 楽しんでいただけます。こちらがお部屋で食べられるので、お子様連れのファミリーにも人気になっております。で、このラズリーの全体のに対してのお客様の声として、お部屋が広いことがファミリーにも人気になっております。また一番大切にしているお客様との距離の近さ、これに関してもスタッフがフレンドリーだというところで、海外の方々に好評いただいております。またブッキングドットコムのレビューでは9.2という高さをいただいております。そうですね、我々スタッフがですね、旅好き、人好き、広島好きの広島ラバーが揃っております。と、世界、いろんな国々を旅してきたものや、と広島にずっと住んでいる人が揃っていて、広島のローカルな美味しいご飯屋さんや、おすすめの穴場のスポットなどを1聞かれたら10返せる自信があります。簡単にですね、お部屋の特徴をこれから紹介していきます。全部で11室ありまして、和洋室が5室と洋室が6室になっています。和洋室のところにですね、こういった畳の小上がりがありまして、こちらに布団を敷いて寝ることができますので、日本独自の布団の文化も海外の人にとても人気となっております。またですね、お部屋からの眺めがいいんですね。川沿いに位置していますので、川を眺めながら、ベランダにある椅子とテーブルでコーヒーを飲んでもらったり、ゆったりとくつろいでいただくことができます。ラズリのお部屋の特徴として、広さですね。最大40平米、2間に分かれているお部屋もあったりして、2世帯のファミリーや連泊さんにとても向いております。どこにラズリがあるのかと申しますと、広島駅から徒歩15分ですね。市電的場町駅から9分場所です。川沿いに立つ静かなロケーションとなっております。最後になりますが、私たちはホテルに何が求められているのか、愛されるホテルとは何なのか、とこれを常に考えております。観光業界の皆さんと一緒に広島を盛り上げていきたいという思いがありますので、ぜひ今後ともよろしくお願いいたします。これで私からの発表は以上となります。ご視聴ありがとうございました。株式会社サンクレア様、ありがとうございました。
今、特にご質問などはいただいていないようなんですけれども、何かご質問ある方はいらっしゃいますでしょうか。では、また何かありましたら、個別に曽木様の方にご連絡いただければというふうに思います。プレゼンありがとうございました。ありがとうございました。それでは、ここで休憩を挟みまして、次は11時25分からツアーズ広島様のプレゼンテーションを行います。ツアーズ広島様は時間になりましたらスタートしてください。田中さん、大丈夫でしょうか。はい、大丈夫です。お願いします。はい。はい、では失礼いたします。ツアーズ広島の田中と申します。今日はよろしくお願いいたします。で、本日は弊社の、もそも、参加してですね、行きたいと思ってます。では早速ですが、弊社のご案内をさせていただきたいと思いますので、画面共有の方をさせていただきます。はい、こちら、釜石さん見えてますでしょうか。はい、大丈夫です。はい、ありがとうございます。はい、では、弊社ツアーズ広島の事業のご案内をさせていただきたいと思います。では、弊社なんですが、まあ、概要としましてですね、会社概要としまして、ランドオペレーター、旅行手配サービス業、そして広島市シェアサイクル、ピースクル、ジャパインジャパン観光カード、手荷物預かり配送とサービスというものをですね、まあ、この4つを軸としてですね、事業を進めております。現在は、会社設立いたしまして、26年経ちまして、従業員4名でですね、行っております。では、まず、ランドオペレーターの、方なんですが、まあ、こちらの文面はですね、ご案内割愛しましてですね、こちらの、まあ、ランドオペレーターはですね、2018年に、旅行業法の改正によりまして、まあ、登録が必要になりましてですね、今、こちらの、旅行サービス手配業第3号としまして、弊社がですね、登録させていただいております。で、このランドオペレーターというのは何かと言いましたらですね、こちらの業務としまして、お客様は国内、海外の旅行会社様になります。そちらに旅行会社様に対してツアーの企画、提案をしたりとか、また旅行会社様からの、宿泊施設とか、運輸とか観光施設等のですね、手配の依頼をですね、させていただいております。ですので、まあ、旅行会社様の依頼によりまして、各施設等にですね、まあ、手配をさせていただいているという、まあ、中間業者的な感じなんですが、こういった形でですね、我々はさせていただいております。今までは国内の旅行会社様のとのお付き合いが、多くてですね、まあ、現在も大手の旅行会社様もとか、また、旅間チゲートさんとかもですね、お付き合いさせていただいておりますが、
最近では海外の旅行会社様からのですね、お付き合いもですね、できておりまして、まあ、そちらの方もこれから拡大していこうということでですね、思っております。で、こちらは去年なんですが、まあ、インバウンドの受け入れの取り組みとしまして、ビジットジャパントラベル&マイスマート2023にですね、参加しました。こちらは広島県観光連盟様のブースにですね、旅待ちゲート広島様と MTB 通訳ガイド様と連携をしてですね、弊社もこちらのインバウンド商談会に参加しております。そして、この商談会の後に、参加された海外の旅行会社様の担当の方にですね、対して、まあ、ファムトリップを行いましてですね、まあ、瀬戸内、まあ、広島ですかね、の、観光地を、見てですね、まあ、ファムトリップをしたというですね、経緯がございます。またその他にはですね、まあ、インバウンド専門にやっている旅行会社様との連携もさせていただいておりまして、四国ツアーズというですね、まあ、会社がございまして、こちらの、旅行会社様からの依頼でですね、まあ、宿泊の手配とか、まあ、いろいろ多種多様のですね、手配をさせていただいております。こちらのまた四国ツアーズ様とですね、協業しまして、観光庁の補助金事業をですね、で瀬戸内ツアーズというですね、四国だけに限らず、まあその瀬戸内も踏まえたですね、旅行のプランをですね、造成をしたということもですね、させていただいております。まあ、こういった形でですね、まあ、こちらのインバウンドの方にも力を入れてですね、このオペレーターの業務を進めているといったところでございます。続きまして、広島市シェアサイクル、ピースクルの、ご案内であります。こちらの方ですが、広島市の、シェアサイクル、ピースクル、ご存知の方も多いかと思うんですが、広島市の、まあ、事業としてスタートしておりまして、2015年の2月22日にスタートいたしました。現在は850台の自転車と、ポートは約140箇所で、今進めておりましてですね、おかげさまで、まあ、利用回数はかなり伸びておりまして、今、この昨年度、2023年度は利用回数が100万回をですね、達成しております。で、今日視聴されている自治体様にの、な、へのですね、まあ、親和性としましたら、まあ、ピースの活用としまして、団体の利用とかですね、まあ、イベントとかでの利用をですね、させていただいておりまして、まあ、こちらの、例としましては、香港からの、まあ、VIP の団体ツアーがありましたり、JC 主催の自転車イベント、またそこいこいサイクリングツアーとかですね、その他、芸備線の活性化の一環としまして、こちらのサイクルトレインというイベントに、まあ、自転車をですね、配置したりとか、まあ、少し前になりますが、里山未来博の、イベントとかですね、また初等活性化による学生ワークショップといったりですね、こういった形でピスクルをですね、まとまった台数の依頼がありましてですね、こういったものにもですね、対応させていただいております。続きまして、10言語対応の観光情報サイト、ジャパンインジャパンの、また、JFM 観光カードというですね、こちらのご紹介させていただきます。こちらは、まあ、10言語対応の観光情報サイトなんですが、運営をしておりますのは、鹿児島にあります会社がですね、この運営の本体なんですが、弊社はこの観光情報サイトをですね、広めるために、広島県の代理店として、広島県にあります各自治体様にですね、このサイトに掲載しませんかというですね、お話で進めております。まあ、実際何年か前に各広島県の23市町の自治体に全てに回りましてですね、このサイトのご案内と、方でね、登録をですね、しませんかという、まあ、営業させていただきました。で、このサイト自体のですね、内容なんですが、まあ、写真を見て、広島各自治体様から提供いただいた観光の写真を見てですね、まあ、その写真を見てそこに行きたいなと、いったようなですね、作りとなっておりまして、これは広島市の、
観光のですね、このサイトのページなんですが、こちらの下の方にですね、写真がずらっと並ぶんですが、今この画面上ではまあ6枚しか出てませんけど、まあ、下にスクロールしたらですね、出てくるんですが、この例えば広島城をクリックすると、まあ、広島城のページへ出ると。そしてその広島市のこの、広島城の場所がどこにあるかとかですね、どういった歴史なのかとかですね、まあ、そういったものはですね、ここから Google へ飛ばしてですね、見れるようになっております。また、飲食店のアイコンとかも作っておりますが、こちらは151店舗現在、広島市内にあります飲食店の情報もここに掲載しております。で、10言語なんですが、こちらの、資料の一番右の方に、まあ、言語選択があるんですが、まあ、ここの、英語からずっとベトナム語まであるんですけど、こちらをクリックすると、表示がその言語に変わってですね、海外の方にも見ていただけるといったですね、作りになっています。ただ、こちらのサイトのまだ知名度が低いところもありますので、まあ、我々としましては、このサイトを知っていただくために、カードをですね、作っております。このカードといいますのは、名刺サイズのカードになっていまして、これは実際作っていただきました広島城のですね、カードです。表は広島城のカード。裏はですね、こういった広島城の、QR コードを。と、あと、鯉のマークなんですけど、これ、まあ、ロゴなんですけど、こういったものを入れてですね、まあ、知っていただくための、まあ、PR ツール、まあ、パンフレットにもなるといったところです。で、このカードを作っていただきましたら、今現在、広島駅の構内とですね、広島バスセンターの中に専用のラックを置いておりまして、そこにカードをですね、置いております。今、広島駅ではだいたい1日本当300枚ぐらい。そして、バスセンターではだいたい150から200枚ぐらいのですね、カードがはけております。まあ、非常に取っていただく方が多くてですね、外国人の方も今、インバウンドの方もですね、たくさん取っていただいている状況です。で、我々としましては、このカードはどんどん今なくなってきておりますので、いろんなところでまたカードのですね、営業を進めているといった次第です。また、広島駅以外には、プリンスホテルさんに置いていたりとか、私どもの事務所の、事務所にですね、小ぶりな自転車、このカード専用のラックを置いてます。で、実際カードのですね、活用例としまして、まあ、自治体様でございましたらですね、この右側の方の、まず竹原市役所で職員に、名刺としてですね、活用を、したりとかですね、あと広宮岩という、こちらの地方観光連絡協議会の PR に、使っております。こういった形で、まあ、PR したりとかですね。また、事例としまして、各飲食店さんの PR のカードを作ったりとか、最近では出前館さんとのコラボで飲食店のキャンペーンカードも作っております。その他には、まあ、オンライン商談会をですね、開催させていただきまして、まあ、その時に、このオンライン商談会に参画していただいた事業者様のホテル様とかですね、まあ、タクシーとか船会社とか、まあ、そういった方々のですね、会社のカードも作成させていただきました。はい。そして、最後になりますが、今、ちょっと弊社が特に力を入れているところなんですが、手荷物預かりと配送サービスのことを、サービスの事業をさせていただいております。まあ、弊社の事務所スペースを活用して、旅行者さんの手荷物預かり場所として活用しています。現在、日本のですね、サイトになるんですが、手荷物預かりのサービスをやっているエクボクロークと、アメリカが運営しているバウンスという2つに今登録しております。で、今日もたくさんまたおかげさまで予約が入っておりましてですね、こういった最近では非常にインバウンドの方々の手荷物預かりのですね、ケースが非常に多い、状況です。そしてまた先ほど申し上げましたのは、この事務所で手荷物を預かるというところなんですが、広島市内のホテルと提携をしてですね、ホテルチェックアウト後の手荷物を当事務所まで配送するサービスも行っております。今、提携しているホテルは2カ所なんですが、その
ホテルを拡大をしていきながらですね、さらにそういった手荷物の、事業をですね、拡大していこうと思っています。こちらの、記載、ございますのは、実際提携しているホテルにお渡ししているポップとスキームです。ですから、お客様からの手荷物の希望がありましたら、ホテル様からこちらに連絡がありまして、こちらからホテルで手荷物をピックアップして、お客様は我々の事務所で、受け取るよと、といったことをしています。また、その他、この、右にあります写真の2つなんですが、団体旅行者様より、広島駅からヒルトン広島へ手荷物の配送手配の依頼がありましたので、こういった対応もですね、しております。といったことでですね、以上、4つの、事業のですね、ご案内をさせていただきました。ちょっと急ぎ足になりましたが、ご清聴ありがとうございました。私からは以上です。ツアーズ広島様、ありがとうございました。ただいまのプレゼンにご質問のある方はいらっしゃいますでしょうか。では、また何かありましたら、個別に田中様の方にお問い合わせいただければと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。お世話になってます。有限会社、大阪交通の堀田作と申します。今、お声と画面共有と届いてますでしょうか。大丈夫です。はい、ありがとうございます。では、そうですね、会社の概要と、観光事業、どんなことをやっているのか、ご紹介できたらなと思います。まず最初、自己紹介させてもらいます。私はですね、堀田作と申しまして、有限会社、大阪交通に勤めて約半年となっております。中学3年生までですね、広島県の北広島町大麻に暮らしておりまして、高校、大学、あとは、あれですね、前職1社目の方では、県外の方に出ていたんですけれど、昨年9月に、この会社に、入社をしたという経緯でございます。はい。本当、広島県なんですけど、北広島町は雪がたくさん降る地域でして、ずっとスキーを楽しんで生活していたような、私になります。はい、今日はどうぞよろしくお願いします。はい、続きまして、会社の紹介、概要というところで、今、4代目の、代表が4代目になるんですけれども、1代目の方ではですね、闇金といいますか、金融業、お金を貸すことを会社としてはやっていたみたいです。で、2代目の時にですね、代表になった時に、トラックと大型バスを購入して、人と物を運ぶ仕事を始めた、そこが今の会社のこうベースができたところかなというふうに思っています。で、3代目の、代表の時にですね、交通事業だけではなくて、旅行事業にも、取り組んでいくということで、旅行業を取って、会社としては続いていて、今4代目で、代表、旅行業と、あとは街づくりの仕事っていうところも、こう、加えてやっているというような状況でございます。で、ちょっと会社の登記自体は、しばらく闇営業してた時期もあるということで、およそ53年の歴史があるんですけれども、本当、初代から考えるとですね、約100年ぐらいはこう続いている会社なのかなというふうに思っています。一応、従業員としては25名とアルバイト5名で、だいたい30名ぐらいの規模でやらせてもらっておりまして、オフィスとしましては、広島県の北広島町大麻と、日本社を構えて、で、その他営業所として、広島市の安佐北区と、あとは広島市内の、これは貸しオフィスになりますが、アクセルの中に貸しオフィスを持っているような形です。あとは旅行の店舗としましては、同じく北広島町の千代田という地域に、構えさせてもらってます。続きまして、どういった仕事をしているのかというところを、大きく3つあるかなというふうに思ってます。移動のビジネスと、観光のビジネスと、町おこしのビジネスというふうに分けさせてもらったんですが、移動のビジネスとしましては、路線バスだったり、デマンドタクシーを毎日運行するということをやっています。
その他、旅行会社からの発注だったりとか、クライアントさんから直接の発注で、まあ、大人数をこう移動するといったときに、貸切バスだったり、送迎バスっていったものを走らせています。で、続いて観光のビジネス。まあ、これはもう旅行業になります。まあ、旅行代理業としてですね、旅人で、まあ、団体旅行だったりとか、個人旅行の、まあ、企画、販売っていうものをやっています。その他、募集型企画旅行として、クラブ旅人という名前を使ってですね、まあ、月に1回、まあ、オリジナルプランを作って、お客さんに募集をかけて、で、再興しているというようなところです。で、また、広島発という名前でも、旅行を販売しておりまして、こちらは広島駅、発着の日帰りのバスツアーっていうものを企画して、募集して販売をしているといったところになります。で、そして、近年では取り組んでいるところで行くと観光庁事業に取り組んでまして、まあ、広島は非常にインバウンドのお客さんも多いエリアになっているので、まあ、そのお客さんを県北エリアにこう運ぶことができないかといったところで、新しい旅行商品の開発だったりとか、販売だったり運用といったところも最近はやっています。で、最後に町おこしのビジネスといったところで、まあ、こちらはまあちょっとビジネスになってるのか、ちょっとまだ怪しい部分もあるんですが、一応キッチンカーで地産地消の食材を使ったハンバーガーだったり、カレーライスを販売しに行ったりだとか、北広島町地域にある空き家っていうものをリノベーションして、古民家として貸し出しを行っていたりだとか、あとはまあサイクルガイドツアーというところで、北広島町大麻地域が主にはなりますけれど、まあ、自然豊かなところをこうガイドと一緒に走って、自然と歴史を学びながら楽しく走れるようなツアーをこう作って、実施していたりだとか。あとはまあ生花事業ということで、これも古民家に併設する形で工場を作ってるんですけれど、まあ、そこでまんじゅうだったりタルトっていうものを作って、まあ販売、小売店への卸販売をしているといったところです。で、続いて不動産事業。これも古民家事業に非常に近いんですが、まあ、空き家を、リノベーションして、まあ、北広島町にこうお試し住居としてこう来るようなお客さんに、貸し出しを行ってます。で、最後、キャンプ場っていうところで、これはもともと北広島町大麻にあった田原温泉という、ところの敷地をこう使ってるんですけれど、まあ、ちょっとボイラーが壊れてしまって、温泉としてはこう運営ができないところ。まあ、ただ、まあ、施設としてはいろいろ良いものも残っていたので、まあ、そういったものを活用して、今、キャンプ場という形で貸し出しを行っていたりします。で、今ちょっとお話しさせてもらったようなものを各プロダクトごとにウェブサイトを構えていて、このページでは一応一覧とさせてもらっております。で、まあ、北広島町大麻、まあ、なぜバス会社なのにいろんなことしてるんだっていうところも、つながるかもしれないんですけれど、まあ、本当にこの地域はですね、人口減少が激しくて、また、まあ、減少しているだけじゃなくて、バランスとしても非常にその高齢者の方が多いような、地域になってます。まあ、例えば、芸北神楽だったりとか、壬生の花田植えとか、こう伝統芸能工芸みたいなところがこう盛んに残っていたりしたりですね、まあ、もしくは、大自然が残っていたりだとか、まあ、広島でありながらたくさん雪が降ったりだとか、まあ、そういう、まあ、いいところもこうあるんですけれど、まあ、人口減少および観光客の、まあ、集客にうまくいってないというところがあって、まあ、どんどん、いろんな事業がこう経営できなくなっている、そういった地域なのかなというふうに思っています。まあ、そんなところで、いろんな事業をする中ですね、いろいろ課題もありまして、まあ、課題というか、まあ、日々生活している中で、なんとかこんな感じがするなって思ってるぐらいにはなるんですけれど、まあ、例えば、まあ、広島市だったりとか、厳島神社だったりとか、瀬戸内にはですね、まあ、国内、また外国人含めて、まあ、たくさん観光客が来てるなっていうのは、肌感として持ってるんですけど、やっぱりこの地域には、全然来ていないっていう現状があるのかなっていうふうに思ってます。で、まあ、先ほどとも重複しますけど、とはいえ、まあ、北広島町っていうところには、スキー場だったり、温泉施設だったり、農作物だったり、山菜だったりとか、まあ、やっぱり、いいものもまあ残ってはいるなっていうふうに、まあ、現状としては戻っていて。で、かつ、先ほど申し上げた、特に広島市にはなるんですけれど、たくさん観光客が来ている場所からですね、結構近い
です。まあ、個人的にというか、まあ、自家用車で走る分には30分ぐらいで来れたりですね、まあ、路線バスを、高速バスを使ってもまあ45分とかで来れるようなまあ立地ではあるんですけど、まあ、とはいえ、観光客来てないよねっていうようなところをまあ感じています。まあ、その他、先ほどとまた重なるところもありますけれど、まあ、観光スポットだったり、飲食店だったり、宿泊事業者っていうのは、経営の維持がまあ厳しい、まあ、もう畳むしかないような場所もまあ結構あるのかなと。まあ、一方で力のある企業さんが新しい分野というところで、例えば飲食店をオープンさせたりとかっていうのもあるはあるんですけれど、まあ、非常に全体的には厳しいのかなっていうふうに思ってます。まあ、そこをちょっとそうですね、交通事業者かつ旅行会社としてこう解決できないかなっていうところで、まあ、例えば、すでに広島市だったり、広島県に訪れている観光客をこう北広島町に呼ぶことができないかなとか、まあ、それは国内も訪日外国人も含めてなんですけど、できないかなということを考えていたりとか、あとは、まあ、磨けばこう輝きそうな施設とかスポットとか、ものはあるので、まあ、そういったものをこうアクティビティとしてこう作り上げてですね、楽しんでもらえるようなものにできないかなと。また、その個々のコンテンツだけでこう結びつけるんじゃなくてですね、それをそのコンテンツとコンテンツを重ねて、なんとかこうプログラムにできないかなみたいなところも考えていたりします。あとは、路線バスとか高速バスを使用する、もしくはレンタカーでこう自家用車で来るみたいなところじゃないと、まあ、いくらまあ2、30分とはいえ、公共交通でちょっとアクセスするには難しいような地域だったりもするので、まあ、そのあたりをまあ交通事業者として、まあ貸し切りで走るのか、うまくその高速バスや路線バスとの連結をこう組むのか、まあ、とにかくこう遊びたいなと思っても行き方がないなとか移動手段がないなっていうところも、まあ、多々あると思うので、まあ、そういったところもこう合わせて解決できないかなとかっていうところを考えたりします。で、最後、まあ、重複しますけど、地域経営ということで、こういった人たちをこう呼び込むことができれば、まあ、閉業しなくても、まあ、してしまった事業者もいるんですけど、しなくても、地域にお金が回るような、循環するようなこう仕組みは作れないかなっていうふうに考えたりします。で、まあ、そこをですね、弊社として、何かこうできることはないかっていうので、一言、まあ、一言になってるかわかんないですけど、一言でまとめると、県北エリアでのコンテンツの開発だったりとか、公共交通、ハイヤーとの交通手段の提供、で、観光コンテンツと公共交通を組み合わせた、まあ、プログラムの開発っていうものをしていって、で、まあ、それに対してまた集客と運用と販売と運用ということができると、まあ、こういった今、日々生活している中で抱えているような課題みたいなところが少し解決できるのかななんていうふうに考えているところです。で、まあちょっとそういった思想のもとですね、いろいろやってみてはいるんですけど、まあ成功したり失敗したりいろいろ 繰り返してまして、まあ冒頭説明にもあった、まあ広島発という広島駅発着の日帰りバスツアーっていうのもまさに同じ理念で、作ったものになります。広島までにはたくさん観光客来ていただいていて、で、北広島町にはアクティビティ、まあ、コンテンツはあるんだけれど、まあ、まだ磨き上げができてなくて、で、あと交通手段も充実してなくてっていうところで、まあ、広島駅発着の日帰りツアーをこうして県北に人を送客するっていうところを挑戦したのがまさに、この事業だったのかなというふうに思います。まあ、立ち上げ当初はですね、プランをこう充実させて、まあ、ある一定数送客にも成功したんですけど、これをまた維持し続けることが結構難しくて、現状だと、まあ、1プラン、2プランを本当に月1回とか2ヶ月に1回とかでの、運用になってはいるんですけど、まあ、そこのあたり、もう少しこう頻度を上げてやっていくことで、もともと叶えたかったところは叶えていけるのかなというふうに思ってはいます。で、続きまして、まあ、これも冒頭にあったサイクルガイドツアーなんですが、まあ、自然だったり文化だったり食材みたいなところにこうフォーカスをして、まあ、自転車を使いながら、北広島町オアサエリアを楽しんでもらうっていうところで、サイクルガイドツアーをまあやっていたりします。まあ、これも、JR パスでですね、高速バスか、オアサまで乗り入れる高速バスが JR パスを使ってくることができたので、訪日外国人の方にも当初はまあ結構来ていただいたりもしたんですけど、まあ、JR バス自体がこう値上がりをしてですね、結構訪日外国人こう、それを購入しないっていうような現状も最近は出てきていて、まあ、そうすると今までバスで来ていた外国人のお客さんが少しまあ減ったりとか、
ていうふうには今なってたりはします。まあ、一方で、なんか、ヨーロッパ系の人たちですかね、レンタカー借りて ここまで来てくださって、楽しんでくださったりっていうこともまああるので、アクセスには引き続きこう課題もあるんですけど、一つアクティビティとしては形になっていて、ここにどういうふうな形でですね、公共交通の、移動手段っていうのをこうプログラムとして組み込むかっていうのが今、目下の課題かなというふうな形で取り組んでいます。はい。いろいろ、外国人向けにも日本人向けにも OTA とかを通してこう販売をしているので、もし気になる方は見ていただけると嬉しいなというふうに思っています。次に観光庁事業の取り組みということで、先ほどの課題感だったり解決したいものっていうものを、後押ししてもらうために、こういった補助事業を活用して、実施できるといいなっていったところで、やっています。令和3年度ですかね、おそらく一番最初に採択いただいたのが、昨年度と、で、今年度も3つ今申請をしようと思っていまして、非常にこういった補助事業を活用すると、旅行商品は作れるは作れる。で、販売の部分がやっぱ弱いんですけれど、年間集客が本当60人とか70人とかしかできてないんで、100人、1000人ぐらいこう来るようなコンテンツ作りたいなとは思いつつも、一旦こういった補助事業を活用してやってます。で、その中で、一つこう、ワードとして思い出したというか考えているところでいくと、ツーリズムパワーマーケティングっていう、これ勝手に作った言葉なんですけれど、ツーリズムを通じて、地域経営にこう寄与するような取り組みができないかとか、文化だったり伝統産業、そういったもの、例えば我々だと日本刀っていうものをこう旅行商品のコンテンツにしてるんですけど、この日本刀の文化っていうものも、今、なかなかこう継承だったり承継がされてないような状態で、そうすると、どんどん下火にはなっていくんですけど、そういった伝統的な文化っていうのの下支えができるような、下支えをするためにツーリズムが活用できるようなことっていうのを少し考えていたりはします。具体的には旅行商品を販売して、その販売金額のいくらかをそういった日本刀に関わる人たちにこう寄付をしたりだとか、もしくは地域に寄付をする。地域をコンテンツする場合には、その地域全体にこう寄付をするっていう形で、なんとかこうツーリズムでお客さんを呼ぶ、で、そこでマネタイズしたものを地域に還元していくっていう、そういったところの、概念としてツーリズムパワーマーケティングっていう言葉を今使っているんですけど、そういったことで、循環するような旅行商品作れないかなっていうふうに考えてやっていたりします。はい。で、提供できるサービスっていうのが、今回、このプレゼンテーションの募集要項の中にもあったんで、ちょっと書かせてもらったんですけれど、提供した実績というよりかは、今、まさに社内でやってることっていうものを書きました。例えば、観光コンテンツというプログラムの開発っていうのは、観光庁事業の中でですね、実際我々社内でやってることかなっていうふうに思ってます。あとは、それを実際に進めるためのプロジェクト進行だったり、マネジメントだったり、もろもろ、多くのステークホルダーさんとの、やり取りっていうことも、やってるのかなと思います。あとは、これは申請書書くときの話であったりもするかもしれないんですけど、どういうコンテンツを作って、どういうふうな流通で、どういう販売をして、どれぐらいのお客さんを受け入れるといったような、一つのその事業計画書だったりとか、販売戦略っていうものは、社内で作っているのかなと。実績として7、80人の集客しかちょっとできてないんで、この辺はまだまだ甘いのかなとは思いつつも、一方で、県北エリアでのコンテンツを開発してるっていう意味では、一つ成功してるのかなとも思いつつ、こういったことは、観光事業の中でやってるのかなと思ってます。で、続いても同じですけれど、OTA サイトに商品をじゃんじゃんこう登録したりだとか、そこでの販売の運用をしたりだとか、もしくはお客さんの口コミに合わせてテキストを変えたりだとか、そういったことも、やっとるというところです。あとは、もともとの会社の機能になりますけれど、旅行取扱業種2種で、旅行商品、大概のものはできますよということと、一般貸切旅客自動車運輸事業ということで、一般的なその貸切運行っていうのはできますよっていうところですね。はい。このあたりが、アウトソーシングなかなかしてはいないんですけれど、今、社内で、こういった観光庁事業を通じて、こうずっとやってるのかなと。そこは、社内にも、こう、知見が溜まっている部分なのかなっていうふうに思っています。で、ちょっとその、
観光庁事業で作った旅行商品を少しだけ紹介をさせてもらいますと、一つ目にリアルジャパンアートプログラムという、名前でちょっとやっていますが、北広島町に、住んでいる三上東商という日本刀を作る、東商さんのところに行って、日本刀作りをすごい間近で見る。で、実際に自分たちも、小刀っていうものを作って、お土産として持って帰ってもらう、そういった2泊3日のプログラムをですね、外国人向けに販売を開始しました。ちょっと富裕層向けのアプローチで、弊社として富裕層向けに販売したことがちょっとまだなかったりしてですね、現状はまだ募集というか、お客さん決まってはいないんですけど、2024年の間に2回再考するということで、リクエスト予約と企画募集の形で今、販売を開始しております。せっかく内容としては良い商品ができたと思っているので、ここは今年は必ずこう集客をしてですね、お客さんに楽しんでもらうということをやりたいなというふうに思ってます。で、2つ目に、リアルジャパンサムライソードプログラムっていうものを作っていて、で、これは北広島町にある、川資料館という元史跡ですね。で、本当に電柱とか人工物が映り込まない山、自然豊かなところにあるので、そういったところで、こう、甲冑を着て、刀を持って、で、かっこいい写真を撮ってっていうような、アクティビティを今作っています。で、ちょっと今だと甲冑着て写真撮ってっていうところにとどまっているんですけど、第2弾として、日本刀で物を切るだったりとか、弓矢で矢を放つだったりとか、あとは侍が食していたと言われる飯をみんなで食べるとかっていうことをちょっと9月には、新商品としてこう出していきたいなっていうふうに思っていて、こういった侍にまつわるようなコンテンツっていうのも拡充していきたいなっていうふうに思っています。ここまで。で、弊社からの説明は終わりにしまして、もしよろしければ、質疑応答の時間に入れればと思います。はい、堀田様、ありがとうございました。何かご質問のある方はいらっしゃいますでしょうか。そうですね。ちょっと県北エリアで集客には困っていたりするんですけれど、ちょっとずつ、お客さん来るようになっているのかなとは思ってまして、絶対数としては多分100とか200ぐらいがこう限界なんじゃないかなっていうふうに思ってます。そのうちの今、それで言うと40%ぐらいの達成率で 推移しているのかなっていうふうには思っていて、方向性としては少しその、単価の高いお客さんを50人毎年連れてくるみたいなところにこう人数じゃなくてですね、単価の高いお客さん、富裕層向けっていうところも少し今、意識をして、やってるところでございます。すみません、長くなりました。何かそういった部分で、ご知見、アドバイスいただける方々がいましたら、ぜひ出向いて何の話でも聞かせてもらえたらなと思ってますので、ぜひよろしくお願いいたします。また何かありましたら、堀田様の方まで直接お問い合わせいただければというふうに思います。堀田様、ありがとうございました。ありがとうございました。それではここで休憩を挟みまして、次は14時25分から株式会社ミント様のプレゼンテーションを行います。株式会社ミント様は時間になりましたらスタートしてください。はい。では、お時間になりましたので、続きまして、そこいこサイクリングガイドツアーという、アクティビティをやっております。株式会社ミントの石戸と申します。本日よろしくお願いいたします。このまま進めていっていいということですので、ちょっと進めていきたいと思います。もし何か音声等、わからないことがありましたら、フォーメーションビューローさん、ご指摘お願いいたします。はい。では、続けてまいります。私ですね、株式会社ミント代表取締役の石飛と申します。改めまして、よろしくお願いします。
本当に簡単な自己紹介ではあるんですけども、石飛と申しまして、もともと生まれは島根県出雲市なんですけども、2歳ぐらいからずっと広島に、過ごしておりますので、地元は広島ということで、この町で何かできることはないかなということで、一度アパレル会社の就職をするんですけども、U ターンで広島に帰ってきて、10年前に、広島に起業し、そこから、7年ほど前から、観光アクティビティとして、サイクリングガイドツアーの、造成、また運営をしております。で、そもそものところで、まずそこいこサイクリングツアーというものがどういうものなのかというところを、ご説明したいなと思うんですけども、まず、きっかけとしてはですね、地元にせっかく帰ってきたので、なんか地域に貢献できる、地元に貢献できるような事業を自社で何かやりたいなというところから、ちょうどそのタイミングがインバウンド、ということで、2017年ぐらいでしたので、海外の人が平和公園とかにもすごい増え始めてきた時期。で、その時に、いろいろ地域のことを調べていると、ご承知の通り、非常に広島は日帰りが多いエリアである。で、平和公園と宮島しかほぼほぼ行かないという状況があったので、そこで観光消費額を何か広げるようなことはできないかなということで、プラス3時間何か遊べるものを作ろうと。で、平和公園宮島以外のところで何かできないかということで、ずっと地元で過ごしてきたので、いろんな、なんかローカルな景色みたいなところの素晴らしさを、自分としては知っていたので、そういうところを楽しんでいただけるようなアクティビティを作ろうということから、機動力を生かすために、サイクリングツアーでやってみたらどうかというので、趣旨としては、滞在時間をプラス3時間伸ばすということをミッションに、始めたのがそもそものきっかけです。で、そこからサイクリングツアー、造成をスタートさせて、実際に運営を始めるんですけども、テーマとしては一貫して今でもずっと言い続けてるんですが、ガイドブックに載ってない旅というのをテーマに行っております。で、要素として、基本のところはガイドとゲストは、やっぱ友達みたいなフランクな雰囲気でやりたいとずっと思っていたので、そういった雰囲気であったり。あと、何気ない風景に感動していただきたいというコンセプトでスタートさせたんですけども、実はですね、初年度結構苦労しまして、年間で60人ぐらいしか、広島市のど真ん中でやってるんですけども、集客がなかなかできないという状況が、ありました。で、そこから試行錯誤していきながら、大きく2つ、ポイントをブランドとして作りまして、で、1つは、やはりガイディングというものは、ただただインフォメーションを伝えるだけではなくて、もともと接客業をしてたという経験もあるので、お客様と寄り添って、寄り添うというのも、ただただケアをするという意味ではなくて、どんな人で、どういうことが好きでっていうのをちゃんと察知しながらガイディングをしていくっていう、いわゆる接客というものをもとにした、ガイディングをしていこうというので、そういうことをして、ガイド育成に、ずっと努めてきています。で、あともう一つ大きいところが、これそこいこのコンセプトにもすごく、もうそのままなんですけども、地域の特色を生かした内容で、で、かつそれをストーリー性を持ってお伝えをしていくと。ちゃんと起承転結を持った形で、ツアーを、行っていくというところを大きいブランドにしています。で、その結果ですね、年間で60人だったお客様というのが、2年目には200人になり、で、3年目、2019年のラグビーワールドカップ、時には年間で1000人をお客様へお迎えすることができました。で、そこからコロナになりまして、一旦ガッと下がりはしたんですけれども、国内のお客様も含めて、2023年前年度ですね、全部で1500人ぐらいの、個人のお客様、うち95%ぐらいは海外のお客様という形で、お迎えを今はしております。で、この3、4月非常に今、たくさん、ご指示をいただいていて、この2ヶ月間だけで、だいたい400人以上のお客様が今、サポートサイクリングツアーには参加をしていただいているという状況です。で、その要因としては、後ほどもちょっと触れるんですけども、やっぱレビューというものが非常にいいものをたくさんいただいていまして、で、その内容というのはもう楽しかったというだけじゃなくて、感動したとか、地域のことがより分かって、この街のことが大好きになったとか、そういったレビューをたくさんいただいてますので、このストーリーというものに乗せたガイディングツアーというのは非常に有効だなというふうに感じています。で、ちょっと、見れれば。こちらの方で少し。
ムービーがありますので、ムービーを元にしながら説明をしていきます。もしかしたらちょっとカクつくかもしれないんですけど、サイクリングツアーを行っていく中で、はい、平和公園のレストハウスを就労中で、大人数のお客様というよりは、どちらかというと、まあ、少人数。で、多くてマックス大体10人ぐらいのお客さんを、相手に、サイクリングツアーを行っております。で、エリアとしては、本当まあ平和公園を中心にという形なので、発着点はこちら。で、そこから郊外に出ていって、郊外である被爆遺産を巡っていくというような内容にしています。で、その内容のインフォメーションも、原爆ドームが世界遺産であるとか、そういったことはもちろんお話しはするんですけれども、もともとこの街がどういうふうに生まれて、で、そこに何が起こって、そこからどういうふうに復興していったのかっていうのを、第1章、第2章、第3章、その中のストーリーとしては、数字で追っかけていくというよりも、どちらかというと人の気持ちとか概念とか、そういったところを大事にガイディングの方はするようにしていまして、広島が、一度その原子爆弾で、街が、壊滅してしまったとき、それは何を意味するのかというところも、たくさんの要素はもちろんあるんですけども、我々としては日常を奪い去られてしまう。そこから人々はどうやって立ち上がっていったんだ。で、そこの中で、実際に街を巡って、今の広島を見ていただくことで、広島自体の強さであったりとか、その時で人々がこう考えてきたことだったりとか、そういうのを私たちもどんどんリサーチをいろんなところからしていって、被爆遺産というものをキーポイントに、それぞれの中でのエピソードを伝えています。特に感動していただくのは、やはり路面電車が3日で復興したとか、そういうエピソードは非常にお客様の方には受けています。で、最後ですね、お客様から、たくさんいただける言葉というのが、私たちのことどう思ってるのっていうような言葉もいただくんですけども、それに対してのアンサーの形も、取り入れて、メッセージ性の強いツアーという形でいます。で、このピースツアーというものを、メインで事業展開してるんですけども、ありがたいことに、エクセレンス認証というですね、トリップアドバイザーのレビューを4年連続でいただいてまして、こういったところからも、お客様の支持というのを非常に、広げていただいているというか、認知がどんどん広がっているというところになります。で、これまでは OTA がメインだったんですけども、最近ホームページの問い合わせも非常に増えてきているので、やはり認知の拡大というところ、まあ非常に力を入れてはいるんですけども、まあレビューが有効かなというふうに感じているんです。で、実際ちょっとツアーの内容をもう少し詳しくご説明したいんですけども、最初は平和公園集合で、レストハウスに集合した後に、3時間ツアー、2時間ツアーとあるんですけど、3時間の方は、広島城に行くんです。で、戦前というか、広島の生まれというところを詳しく説明した後に、平和公園の方に戻ってくると。で、平和公園が戦前どういう場所だったのか、広島城についてもどういう場所だったのかっていったところをご説明した時に、その時も1945年8月6日という日が来ますと。で、その日に何が起こったのかというところは原爆ドーム平和公園で詳しく説明をしていきます。で、そこでこう実際に、まあ、写真とかフリップとかも見せるんですけども、その状況からどうやって復活をしていったのかというところを一番主眼に置いて、第3章のところは千田町とかその辺りを中心に、郊外にある被爆遺産を回り、で、平和大通りで最後にメッセージをお伝えするというような流れになります。で、こうザザザっといくとですね、雰囲気非常に明るいんですね。ピースツアーというとどうしてもこう暗くなってしまうと、お客様がこうしっかりと聞いなのこう同じ目線でいろいろ話を聞いていただきたいということで、なるべくこうフランクにお客さんとお話をするようにしています。で、実際にこう郊外に出てですね、こういったところをこう巡っていくことで、お客さんもそのいろんな場面場面を実際に自分の目で見たりとか、で、街を実際に走ることで、より臨場感が湧いて、で、例えばこの被爆遺産、歪んだ窓というものも、爆心地から約1.5キロ離れたところ、あるんですけど、1.5キロを実際自転車で走ることによって、その距離感がしっかりと分かって、で、かつここまで来てもこのだけの威力があったんだということもリアルに分かるので、ピースツアーという形においては、この郊外を巡っていくっていうのは非常に有効だなと。で、それによって、こう、広島の
強さであったりとか、まあ、今の美しさっていうのが、過去の写真と対比されて、で、よりこう、地域のことを分かっていただけるというところも、実際ツアーをして実感をしているところです。はい。で、その後ですね、先ほどもちょっとちらっと出たんですけど、路面電車、ヒロデンさんの、本社の通りかかって、路面電車を見たりとかですね。あと、みゆき橋とか、この辺りも、スポットには入れさせてで、最後に、ここがかなり重要なんですけども、ツアーをざーっとこういろいろ巡っていった最後に、広島からのまあメッセージというような形で、お伝えをしている、まあ、広島も含めてもちろんなんですけども、まあ、そこ以降、ないしガイドからのメッセージという形で、お客さんに最後に締めのハイライトのような形で、言葉の帯揚げって僕たちよく呼んでるんですけども、そういったことをさせていただいてるんですが、ぜひちょっと参加をしていただいてですね、ここで言ってしまうとちょっとネタバレになってしまうので、ぜひぜひツアー参加していただいて、で、メッセージ聞いてみていただけるとありがたいなと思っています。で、この辺が、までがツアーの概要になるんですけれども、ここから残り10分間はですね、ツアーに対してどういうコンセプトでやってるのか、で、そこから派生でいろいろこう新しいこともチャレンジしているので、そのあたりのご案内もしていきます。で、まずストーリーというんですけども、私が考えているストーリー性というのは大きく3つありまして、1個は歴史的背景があって、そもそもどういうところだったのかっていうところから掘り始めて、で、それゆえにどういう文化が形成されてきたのか、このあたりもメッセージ、ストーリー性として非常に重要だと思ってます。で、そこからですね、伝聞で伝わる地元のエピソードとか、まさにガイドブックに載ってない情報というのがお客さん非常に喜んでくれるので、このあたり、とか、自分の思いとか、そういったこともしっかりと話をするようにしています。で、これをですね、ちょっとグラフ化をちょっとしてみたんですけども、やっぱこう、ベクトルのようなものをすごくイメージをしていて、まあ、導入の時は、最後、初めましての状況なので、フランクの話をする。で、そこから理解深めていただくところに関しては、根本と説明をするよりも、むしろ楽しんでどんどん、こう、広島ってどういう場所でね、っていう話をしていく。で、そこから原爆の話っていうところをするときには、ぐっと声のトーンもガイドとしても落として、で、しっかりとゆっくりとお話をするっていうところで、理解を深めていただいて、で、そこに感性をちょっと寄せていただく。で、そこから、その状況からどうなったんだっていうところは、やはりアップテンポ、どんどんこう、盛り上げていくような形で、いろんなエピソードを伝えていって、で、最後のハイライトのメッセージでは、お客さんとしっかりとつなげていくっていうような流れを、ガイド自身もしっかりと意識をしていきながら、一本の映画を見るような形で、ストーリー性というのを組んでいます。はい、で、こういうところで、大事なのが、やっぱストーリーテラーたるガイドというのは非常に重要な、ようになります。で、それをこう担保するためにですね、今5名のガイドで、やってるんですけども、ツアーのクオリティ担保するために、しっかりとこうスクリプトのような形で、共有をしてまして、で、随時、やはりいろんな場面があって、そういったところも踏まえながら、こう、更新をしていったりとか、お客さんの受けなんかも、いろいろ敏感にこちらの方も察知していって、で、7年前から始めたんですが、今もバージョン10ぐらいまで、改変を続けながら、に、喜んでいただくコンテンツという形で作っていく見込みを、続けています。で、ガイドさんも、本当地元の方というところで、いいメンバーが頑張ってやってくれてるんですけども、ガイド研修のような形でですね、しっかりとスクリプトの読み合わせ、そしてガイディングのテクニックとか、そういったところも一緒にこうレクチャーしていきながらやっていくようにしています。で、その結果ですね、本当にポジティブなレビューをたくさんいただいておりまして、で、本当嬉しいのが、広島のことが大好きになったっていうメッセージが非常に多いんですね。で、時間あるときもしありましたら、トリップアドバイザーして、そこいこで検索していただけると、見れますので、ぜひぜひ見てみてください。はい。で、今ですね、そこから、まあ、いろいろ、ここからちょっとこう、派生の動きというか、広島から飛び出してっていうところもあるんですけども、そこいこというものをずっとこう、まあ、地元で運営をしてきて、で、このストーリーテリングっていうものは、広島市だけではなくて、各地域いろんなことでできるんじゃないのかというところから、今はですね、江田島、北広島町、先ほどちょっとプレゼンもあったんですけど、一緒にコラボしてやらせていただいたりしてます。で、あとですね、東京であったりとか、島根県津和野町、あと長崎、そして奈良の飛鳥村で、最近は東京の千代田区で、東京駅から、皇居周りをこう一周していきながら、巡っていくツアー
なども行っていて、昨年は神戸市でも、そこにこのツアーを作らせていただいて、今全国さまざまなところで、そこでサイクリングツアーという形で、していただいています。で、さらにですね、ちょっと新たなチャレンジとして、夜走りという名前で、そこにことはまた別ブランドで、夜巡るツアーでやってみようということで、電動キックボードをですね、ちょっと購入しまして、で、これを使って、夜の、広島の街、昼とは全く見え方が変わってくるので、その夜ならではの広島の街というのを巡っていきながら、まあ、写真とかはもちろんなんですけど、今チャレンジしているのが、そのお好み焼きのルーツをしっかりとこう探っていきながら、で最後にお好み焼きエクスペリエンスを、お店と提供してやって、で、最後はこう電動キックボードはもうそのまま返却して、飲んで帰る。っていうような流れで、夜の広島の街というのも、この周遊型のツアーで何かできることがないかなというので、チャレンジをしています。はい。で、あとですね、これ島根県津和野町の例なんですけども、広島の中でもいろいろとできることあるんじゃないのかなと思っていて、ちょっとモデルのご説明なんですけども、津和野体験ユーナというですね、ブランドを立ち上げています。島根県もやっぱりこう津和野町も滞在時間が非常に短いというのが課題の。で、ここで、本当過ごすような、体験、観光の仕方ができないかというのを模索して、ユーナというのが、ユーに震災という、ツワノの方言を用いて作ってるんですけども、観光消費額は1000円というところから5万円チャレンジしようというような取り組みを行います。で、内容としては、アクティビティをいくつか作っているんですけども、一つのその、ゆっくり過ごすという軸、地元のにいるような形で、過ごすっていうのを軸にしたプロダクトの創生っていう形で、ここも一つ大きいブランディングとして、まあ、ファンを作って、で、こう地元に帰ってくるような感覚でツアーに来てくれる。そういう内容で、ブランドの作り込みを、地元のメンバー、役場さんとかと一緒に連携をしながらですね、一つ作り上げて、で、ここも、もともと全くその客層じゃなかった若年層の方々が、まあ、中心に年間で400人ぐらい、昨年度は、来ていて、新たな効果を生んでいるところです。はい。で、ターゲティングというところもかなりしっかり、意識はしてるんですけども、まあ、様々な地域によりけりで、違いはあるんですが、そこにこのお客様というのは、非常に強いところは、エデュケーテッドトラベラー、アドベンチャートラベラーと言われるんですけども、知的好奇心に溢れてですね、いろいろ探求心のある方というところを中心に、ターゲットをしています。はい。で、まとめに入ってまいります。まあ、観光地というですね、概念というのが、これまでのやっぱここに行くんだみたいなところがあったのかもしれないんですけど、やはりアクティビティというものがですね、盛んになってきたことで、そこの垣根というのがどんどんなくなってきているのを今、体感として持っているところです。なので、まあ、ここにしかないという企画をですね、通じて商品化をしていく。で、そういった観光企画の仕事というのも、そこにこのノウハウを通じて、今、セミナー講演とか、実際に現場に入って、造成をさせていただいたり、ガイディングの研修をしたり、などの動きもしておりますので、このあたり、何かしら、もし、需要があればというと、ちょっとあれなんですけども、お役に立てるところがあれば、どんどん一緒にやっていきたいなというふうに思っています。で、考えるだけではもう絶対にダメなので、実際に今、まずはチャレンジしてみるというところは、実体験からも非常に強く思っていますので、まずはその商品を作ってみてですね、で、スタートさせていく、それをしっかり育てていくというところが重要だと思います。なので、これまでのノウハウ経験というもの、蓄積していったもので、そこだけは大事なんですけども、いわゆるこう予算、大きいところだけではなくてですね、アイデアベースのところと行動力のところで非常にカバーできることがたくさんあるので、しっかりと新しい観光というのを作っていきたいなというふうに思っています。で、次のステージとしてはですね、やはり売っていかないとダメなので、しっかりと売れるものを、で、かつそれが地域にとっても喜ばれるもので、ガイドにとってもやって楽しい。というものをしっかりと作って、売って、で、地域の人たちとつながって、実際これを視聴していただいている皆さんともぜひつながれたら嬉しいなと思っています。で、それをもとにですね、観光を高めていけたら嬉しいなというふうに思いますので、ぜひぜひご覧いただけるとです。はい。ちょうど20分になりましたので、以上になります。ありがとうございました。石飛様、ありがとうございました。ありがとうございます。今、チャットの方に質問が来ているんですけれども、はい、そちらご回答の方お願いします。ありがとうございます。今確認しました。
OTA 以外にどのようなツールでプロし、あ、ありがとうございます。チラシを作ったりとかはしたんですけど、チラシ作ってゲストハウスにバーッとこう、やっぱ撒いたりしたんですけども、最初あんまり正直全然反応がなくてですね。お客さんの集客ができ始めたのは、まあ、OTA からかな、というただ、SNS チラシホームページっていうのは絶対に作らないと、広報ツールとしてない、できないので、OTA 以外というところだったら、基本の機能字ではあるんですけども、その3つ、ホームページ、SNS チラシです。そういったところは作って、プロモーションしながらやっています。あとは、こういう形でいろんなところでこう、プレゼンさせていただいて、それを聞いていただいた方にお客様を連れてきてくれるっていうようなケースとかもあったので、様々な価格でできるなと思います。あ、大丈夫でしたかね。はい。また、もっと話したいことたくさんあるんですけど、よければ、ご連絡他にご質問はよろしいでしょうか。それではまたご質問やご相談などありましたら、個別に人々様の方にお問い合わせいただければというふうに思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。皆さん、こんにちは。一般社団法人マイジャパンの三村理沙と申します。お時間となりましたので、プレゼンの方を始めさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。今、オンラインの方で入らせていただいてるんですけども、音声の方は問題ないでしょうか？もし何かございましたら、コンベンションビューロ様、教えていただけたらと思います。では、このまま引き続き、プレゼンの方を始めさせていただきます。よろしくお願いします。では、画面の資料を共有させていただきます。はい。それでは、終わらさせていただきます。弊社の事業紹介と、どのような取り組みをしているかというところについて、今日はお話しさせていただけたらと思います。で、特に私がガイドツアーだったりをしているんですけども、大切にしている部分としては、まあ、その広島の地域の思いを、まあ、観光を通じて伝えていくことっていうことを大切に、取り組んでいっております。改めまして自己紹介になります。広島県の安芸郡熊野町の出身でして、家業が熊野筆という筆を製造しております。創業で今118年ぐらいの、まあ、古い会社にはなるんですけども、まあ、小さい頃からお家の目の前に職人さんがいたりだったりとか、工房の中で育っていったっていう背景がありまして、まあ、日本の伝統文化っていうところを触れて育った経緯がありましたから、そこをもっと海外の方だったり、次世代の若い方々に継承していきたいなっていう思いを持って、法人化ということで、マイジャパンという団体を作りました。主には、日本の文化とか伝統に関する観光ツアーのプロダクト造成や、お祭りなどのイベントの企画の運営、あと文化体験のプログラムの監修だったりとか、ガイドさんの育成、伝統文化に関する芸術関係、改めてなんですけど、今のその伝統産業の情勢ですね、昭和50年代ぐらいは30万人ぐらい、約。大丈夫ですかね。ぐらいいたんですけども、まあ、今、結構数字の方では減ってきている状況で、まあ、こういった中から、まあ、私はやっぱりその伝統文化、まあ、特に書道なんですけど、身近にあるところから、まあ、どのようにして残していったらいいかっていうところがとっても課題になっていってます。こうやって日本全体の課題なんじゃないかなっていうふうに思っておりまして、まあ、あとやっぱ40年ぐらいで80%の伝統文化の担い手が減っていくっていうところが見えてきているので、何かできないかなって思って立ち上がりました。で、主に、その日本の文化をじゃどういうふうに伝えていったらいいかっていうところを考えていく中で、まあ、その一つは伝えていくってことですね、知るきっかけを作っていく、広報活動を増やしていく、もう一つは体験できるようなコンテンツ、プログラムを、作っていく。そして、次世代の、継承に関わる形での人々をつないでいくっていう、この伝える、作る、つなげる3つの、言葉をキーに活動しています。結構そういった活動をしていく中で、今、
約9年ぐらいしてるんですけども、特に広島中心の伝統文化に関わるパフォーマーさんだったりとか作家さん先生方っていうところのプラットフォームのような存在として立ち上がった経緯があります。またそのようなところから近年は海外の方が増えてきたっていうところもありますので、広島県の伝統工芸の体験、広島って実はすごい伝統工芸が多いところなんですね。そこの のコンテンツ造成に講師の形で入らさせていただきまして、実際に海外の方にこう伝えていくような内容のコンテンツ作りっていうところをさせていただいております。主にはその宮島のお砂焼き体験、工房さんに入ったプライベートのツアーだったりとか、クレーの川尻府での職人さんの工房に訪れるような体験、また廿日市のけん玉体験や、歴史書さんという金箔の会社さんが広島にはあります。こういったところをこう職人さんと話していきながら実際に工房を見ていて体験していき、彼らの思いだったりとか伝えていきたいっていうところを向きに置いて、特にコンテンツは作っていっています。で、また自社のガイドツアーもありまして、この中で一つやってるのはこの朝景色という朝のハイキングツアーをしております。場所が広島駅の目の前にある広島東照宮さんっていう神社さんでしてるんですけども、ここの山に早朝に登って山頂から瀬戸内海宮島の景色を眺めながら、野立体験という野外でする茶道体験を通じて、その広島の復興した今の景色を見ていただきたいなと思ったので作った経緯があります。で、朝景色、これ私が考えた名前になるんですけど、2つの意味を込めて作りました。1つは朝の景色と、もう1つが朝げっていう日本語の朝ごはんを意味します。なので、朝景色のツアーでは、早朝ハイキングして中で山の中で森林浴をした後、朝ごはんを食べます。そのようなマックス6名まで のプライベートツアーなんですけども、やっぱコロナ禍があったことから、こういった森林の中だったりとか、ゆっくりプライベートに過ごしていきたいっていうニーズがどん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 増えていって、現在約 80% くらいの方はインバウンド、海外の方を受け入れして、ガイドツアーをしております。朝7時半に広島駅に集合して、出発する3時間のツアーと、10時からの3時間のツアーの2便を今は行っております。で、テーマとしては、Another Face of 広島。これちょっと英語で書いているんですけど、その広島が江戸時代からできていたっていう歴史背景があるのって、その原爆が投下されたより以前の広島はどういったとこだったんかっていうところから成り立ちから触れていって、山頂からこう景色を眺めることによって、広島の現代を巡っていきながら感じていって、朝ごはんと野立を楽しむっていうツアーをしています。で、双葉山の場所になるんですけど、広島駅から徒歩10分に歩いたところになります。で、ここの双葉山が、広島の中ではすごい大切な場所って言われてるんですけども、ここが広島城から見た時の北東の位置にあります。で、北東の位置っていうのは、鬼門の方角って言われて、悪いものが入ってきやすいって言われてたので、ここに広島城のお殿様、浅野さんですね、が広島東照宮さんっていう神社を建てられて、広島全体を守るっていうような設計を込められた、経緯があります。なので、ここの広島東照宮さんっていうのは広島の総鎮守さんであり、双葉山が境内の中にある鎮守の森山一つが、そういった神様の神域になっています。江戸時代の地図でもこんな感じでやっぱ大きく書かれてます。で、こういったその広島 文化財だったりが残るようなところで、やっぱりこのルーツの部分も伝えていきたいなというところが、私たちの活動の大きなテーマになっています。で、生まれたきっかけとしましては、広島の課題ですね。観光客さん、結構海外の方よく見るようになったなというところは思ってたんですけど、やっぱりいろんな方からお話を聞いたり、実際体験を感じていく中で、なかなかその触覚につながるコンテンツがあまり少ない。では、朝泊まってもらったら、朝のツアーを作ると、前日に泊まるしかないっていうことをしてみようっていうところがあったので、朝7時半の集合のツアーを作っていって、全泊をしてもらう。全泊することによって、経済効果だったりとか、飲食、いろんなところに対しての広島のこの経済に対して観光と、連携していきながらやっていきたいというふうに思ってます。で、もう一つがこの双葉山なんですけども、私と一緒にこう、マイジャパン立ち上げた方が東照宮さん の神職さんの久保田さんという方でして、彼とやっぱりこういった文化活動いつもこう一緒の中でやっていってるんですけども、その東照宮さんが守られているこの双葉山っていうところは、やっぱりこの広島のすごく大切なところだったんですけど、なかなかやっぱ今の日本の森林だったりとか自然環境っていうのを維持するところっていうのは困難になってきています。
そういうことがあったので、やっぱここすごい登りにくくなってたので、地域の人たちとのこのつながりが希薄になっていったんですね。それをじゃあ朝宿泊する理由を作っていって、まあ、あの朝のメインコンテンツの作ることによって自然環境とか、あとこうやって広島の文化の保全と継承をやっていきたいっていうところから生まれました。でちょっと少しだけ動画の本を流させていただきまして、どういう図をしているかというところを見させていただきます。あら。この山の中にある小さいあの祠、奥宮っていう場所なんですけど、ここでツアーをやっています。広島駅まであのピックアップしてから実際に初めのスポットになる東照宮さんに巡っていきます。でここの東照宮さん、あの爆心地から約2キロの距離にあったんですけども、あの本殿拝殿は消滅したんですけども、ここにある残っている建造物っていうのは今から約370年前にできたあの現存が残っているとても重要な文化財になっている場所です。こういった場所をやっぱ海外の方に伝えていくことによって、その城下町の広島が守り続けてきた文化っていうところを伝えていっています。で東照宮さん の裏口から上がっていくと、また稲荷神社さんが見えてきます。ここには赤い鳥居がずらーっと120基並ぶようなところで、ここはあの京都の伏見稲荷とか行かれる方も多いので、ここはすごいプライベートな感じの神社だねっていう形だったりとか、あの日本の神道ってどういう感じなのとか、宗教の話だったりとか、日本人の生活様式みたいなところの質問だったりをして、結構こうお互いの文化を理解していきながら山の中を巡っていっています。で大体20分ぐらい登ると山頂にあの着くので、ここの場所では広島の街並みが一望できます。でこのブッシャリ島っていうところも、その世界の方が広島の平和を記念して建てられた塔っていうところがあったりします。で最後はこの東照宮さんの境内の敷地内にある奥宮という場所で朝ごはんを食べていきます。こちらもあの地元の事業者さんとあの特別にメニューの方を開発するところから始めまして、海外の方でもこうあの楽しんで食べていただけるような広島の地元食材をふんだんに使ったお弁当を用意しています。また最後のハイライトでは双葉山の中を流れる湧き水ですね。こちら普段あのご神水で、神様に捧げられていらっしゃるお水なんですけども、そのツアーの中では特別に神社さんからいただくことができまして、まあ、ゆっくりほっと一息つくような3時間の、まあ、その非日常を体験するようなツアーを行っています。ちょっと画面共有切れてしまったんで、再度出します。来ましたかね。はい。で、まあ、このようなツアーをしていきました。ちょっと待ってください。次の画面にちょっと行かない感じなので。あ、行きましたね。はい。はい。で、まあ、やっていく中で少しあの、ツアーの中では課題だったんですけど、やっぱこの特別な感じだったりとか、しつらいを作っていくとお客さんが来るんだなっていうことはすごく感じました。まあ、なので、やっぱりこの課題が何にあるかっていうところを考えていくと、海外の方ってやっぱ、あの、来られてるんですけど、このビーガンの方だったりとか、ベジタリアンの方ですね、その方々がこう食べれる食材がまだまだ少ないっていうところがあります。なので、まあ、どういう方々が来られても私たちのツアーでは提供できるようにしたいなって言ったところから、春夏なきゃ冬の朝食メニューを開発しました。でビーガンの方やってよかったのが、そのハラルの方ですね、あのイスラム系の方だったりとかシンガポールの方とかもあの対応することができるのでおすすめです。で、チームメンバーにあのビーガン のメンバーがいて、一緒にこうメニューを開発するところから私たち知ってるので、旅館さんのメニュー構築だったりとかビーガンメニューの対応というところも行っております。で、ガイドさんのところもなんですけど、ガイドさん、今現在6名在籍していただきまして、皆さん英語でご案内していただきます。
で、特にツアー作る中でこだわったポイントとしては、ゲストさんの趣味嗜好に合わせたガイディングをしていくことが大切だというふうに思ってまして、まあ、その旅する中でそのゲストさんが何を求めているかっていうところを結構こうヒアリングしていきます。これすごく大事で、まあ、その人が自然を求めたりとか景色の中でこうゆっくりしたい方なのか、結構その日本の文化とか歴史に興味があるんだっていうような人がタイプがバラバラなので、そのゲストさんがじゃあ何を求めているかっていうところをヒアリングしてツアーの構成だったりを考えて行っています。で、まあ、そうしていくと、今、トリップアドバイザーの方では、評価5.0をいただいておりまして、まあ、その朝のゆっくりとした中での軽めのトリックダギリングだったりとか、まあ、その森林浴やヨガ体験というところでこうリラックスしているようなところが受けているなというところを感じています。それと、まあ、やっていく中で、一つ、もともとここの場所って観光地じゃないんですね。ずっとまあ広島の方々が守っていた場所っていうところはあるんですけども、まあ、ここの場所、やっぱり登る人がすごく少なくなってたので、参拝する方も減っていきました。まあ、こういった文化財を、まあ、活用することによってできないかなということを考えていきました。で、私たちはそれをハイライトで野立っていう茶道の体験を行っております。やっていく中で、一つ、まあ、課題として、やっぱこの安全関係を維持するところっていうところをやっていきたかったので、コロナ禍で始めたツアーになるんですけど、やっぱ登るのがすごい大変で、私3回ぐらいこけたんですね。で、これでツアーはできないなって言ったところから、一段一段階段を約500段、ガイドのメンバーと地域の皆さんと一緒に直していきました。で、ここも景色がすごいいいとこだったんですけど、ちょっと見えないなっていうふうになったので、これも観光連盟さんの補助金とか活用させていただきまして、伐採させていただいたところ、今までは瀬戸内海、宮島まで見える、もうすごいビュースポットになって、一個のコンテンツ化ができています。で、こういったコンテンツ作ると、メディアさんが来てくださるようになったので、テレビの取材だったりとか雑誌に載るような形になっていったので、どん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 地域の方が登っていって、このボランティアの皆さんたち、今山を楽しむ会っていう名前つけたんですけど、70名ぐらい在籍しておりまして、毎月双葉山に清掃してくれるような仲間ができていきました。観光ツアー作ることによって良かったのが、やっぱりここの場所の課題は何かっていうところを発信していって、じゃあそれをどういうふうにしていったらいいかっていうところを、なんか地域の皆さんと一緒に考えれることができるのがすごくいいなっていうふうには思っています。なんかこういった結構いろんな様々なメンバーがいるので、それが地域の観光何かやりたいなっていう方々だったりとかとも連携していきながらできたらいいなっていうふうに思ってます。で、私たちのそのビジョンとしては、まあ、せっかく観光やるんだったら、やっぱりこれを場所をどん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 良くしていきたいっていうところを持っているので、再生型のツーリズムのリジネラティブトラベルっていうところに取り組んでいます。このリジナルでトラベルっていうのは、やっぱその環境だったりとか、今やっぱりその地球温暖化によって、自然っていうのはどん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 荒廃していく傾向があるんですけども、これを実際に観光客が来てくれることによって、そこの場所に対して、一部、ベネフィット、寄付するような仕組みにしています。で、そうすることによって、ボランティアのメンバーさんの保険代に当てたりだったりとか、じゃあ、ほうき買おうかとかっていう、その備品、資材に対してプールすることができていって、またそれを、ボランティア活動の中で、こう、定期的にイベント化して進めていくことによって、また違うゲストさん来るときには、そこの場所の環境の整備が上がっていったりだったりとか、まあ、訪れる、地域の方々が、登りやすくなったりだったりとか、そういうことをしていきながら、まあ、その観光によって、より地域が良くなるような発展する未来を作っていきたいと思ってます。で、あとはガイド研修ですね。うちのガイドさん、初めてガイドする方がすごく多いです。なんですけど、まあ、一からこういうふうに大体3ヶ月半ぐらい研修していきまして、台本読み合わせしたり、現地研修、神職さんによる歴史研修だったりとかしていきながら、デビューまで伴走して行っています。今ではこういうふうに皆さんが楽しそうに案内していっていただいております。で、それぞれのまあ得意分野によって、まあそのチーム力の向上して上質なツアーをしております。あとはその最近ですね、こういったツアーしていく中で結構いろんな会社さんと連携することが増えてきました。一つはこの今、新しくできたツアーになるんですけど、広島漆芸、仏壇通りの、仏壇の、漆塗りをされていた、方の4代目の高山直也さんと一緒にツアーをしております。こちらは、
この間、G7 サミットで、バイデンさんとか、各国首脳7社に、送られた作品が、こちらの右上の手記セットになるんですけど、まだまだすごく若い作家さんなんですが、広島のもともとあったその伝統工芸の仏壇塗りの技術と、牡蠣の、パウダーだったりをミックスされて、広島の風土を表すような作品作りとデザインで、オリジナルの作品を作られています。で実際の先月ガイドさん、ガイドさんが育成させていただきまして、ツアーの方していったところによると、すごく皆さんやっぱ2時間半職人さんとこういうふうに喋りながら異文化を理解できたりだったりとか、まあ、その日本のものづくりっていうところが原爆ではこう止まったんではなく、今もこう受け継いでいっているところにとても感動していただいております。でこの体験では実際に高山さんの作品が1個お土産についてくるので、まあ、その商品としても手に取っていただいたりとかもしていってしてます。で実際にまあやっぱりこう伝統文化残していくためには、こういった商品の購買、海外の方が買っていただけることも目指しているんですけど、まあ、実際ツアーやったところ、ゲストさんたち2枚ぐらいの作品の方買っていただいて、合計7万円分ぐらいだったりかな、もう買っていただいているので、まあ、実際にこういうふうにツアーを通じてコンテンツを提供していって、まあ、その商品をどう伝えていくかみたいなところもしています。でまだまだ新しいツアーなので、こちらはモニターツアーと受け入れとしていますので、もしご興味ある方あったらぜひご連絡ください。ぜひ見ていただけて知っていただけたらと思ってます。で、最後に少しアナウンスになるんですけども、5月4日ですね、双葉山で森林浴のイベントを開催いたします。ゴールデンウィークの5月4日緑の日になるんですけど、こちらの、まあ、自然だったりとか、その緑に、まあ、慈しむ心をこう育てる日っていうことで、私たち毎年この日にはイベントをしております。今回は朝景色のガイドもしていただいているコウタさん、心理学ファシリテーターの資格を取られている方なので、コウタさんと一緒に双葉山を案内していきながら、まあ、森林浴にこうどっぷり使うような朝景色の中の特にこう森林に特化したイベントをしていきます。で山頂ではまたお茶の方のサービスとかもしますので、どういうツアーやってるのかなとか気になる方はぜひ来ていただけたら嬉しく思います。このような形で、まあ、広島の観光に新たな価値を作りたいなと思ってますので、いろんな各地域だったり、広島以外のコンテンツ、奈良県だったりとかでも作らさせていただいてますので、もし連携できる事業者さんとございましたら、一緒にできればすごく嬉しいなというふうに思います。本日はありがとうございました。三村様、ありがとうございました。映ってる。はい、時間になりましたので始めさせてもらいます。フリーランスで、トラベルデザイナーをやっていますリジェネレティブジャーニーの川口浩太と申します。よろしくお願いします。では早速ですが、ちょっと質問から始めたいと思います。最近皆さんどのような旅をしましたでしょうか。2つ目、あなたはなぜインバウンドと関わりたいですか。ちょっとこの質問を記憶に残しながら話を進めたいと思います。私の自己紹介に入ります。私、鹿児島生まれ、アメリカ育ち。小6からカリフォルニアの方に行きまして、中学校、カリフォルニアで、高校までアメリカにいました。で、大学、日本に戻りまして、社会人は総合商社のトヨタ通商というところで鉄の貿易をやってました。でその際にまたマレーシア半年出張があったり、アメリカ駐在あったりして、で帰国したのが2015年ですね。なのでアメリカトータル12年住んでます。で2017年にベンチャー系のホテルで、これが広島県福山市にある、で今回プレゼンにも入ってましたサンクレアさんという会社に入りました。で、そこで、ホテル開発などをしまして、で、2019年から広島市内在住。で、2022年に、サンクレアを辞めて、フリーランスで活動しているという状態です。で、趣味は旅でして、日本全国行ってて、海外約70カ国訪問しています。
で、最初の質問の、まあ、なぜインバウンドに関わりますかというところが、ここの回になるんですけれども、まあ、自分がアメリカに住んで、世界に受け入れてもらったこと、で、次に、まあ、旅でも70カ国訪問する際に、いろいろ楽しい思いを、まあ、させてもらったこと、まあ、これを逆に今は日本にいてで、受け入れる側でやりたいという思いで活動をしております。このホテル業をサンクレアでやっていたとき、これはまあ、3ホテルを7ホテルに拡大というところで、広島、倉敷、愛媛の方に、結構業態の違ったホテルを5年間で、実質5棟開業、まあ、その準備をしていたというのが、その、はい、中身になります。で、こっち、水際のロッジというもので、愛媛県の松野町にある、もともと行政がやっていたものを我々が 売却をしてもらって、で、それを回収して、再リニューアルオープンしているっていうような内容ですね。で、アンカーホテル福山、これは福山 のワンルームマンション、これを改装して、リノベして、で、地域 の伝統工芸品、なんかデニム、イカリ、レザー商品、そういったものを部屋に出来を作ったというものです。であと、倉敷ホテル、であと次のこの広島のホテルですね。で、こちらは積水ハウスさんと組んで、我々がサンクレアとして、まあ、所有と運営の分離型でして、積水さんが建てて、我々が運営でホテルを回す、まあ、星野リゾートさんがやられているようなスタイルで運営をしていたというものになります。で、ここから、まあ、コロナになりました。で、私もホテルだけで、まあ、食っていけないという状況になりまして、で、そこからじゃあどう付加価値をつけていくか、地域の魅力を作っていくかという部分でガイドに自分自身が振りました。で、この2つ前で、そこいこさん、朝月月さん、プレゼンありましたけども、そこにガイドとしてジョインさせてもらって、ガイド業を学びながら、で、地域に受け入れていく、インバウンドを受け入れるっていう、訴状を作っていったという動きですね。あと私、森と未来という森林浴ファシリテーター、一般社団法人がやっている森林浴ファシリテーターの資格を持ってまして、この朝景色の一部の中で森林浴のコンテンツを作ったり、まあ、これ以外にも去年も世界中から約23人の海外の人を受け入れて、で、長野の方とか奥多摩の方で森林浴ツアーを作ったりっていうことをやったりしています。で、私の活動としてはリジェネラティブジャーニーで、拠点で行くと、まあ、広島、屋久島、奈良は少しですけど、飛鳥村、で、種子島っていうふうに、まあ、少し広島という場所と、あとは鹿児島、自分の生まれたところですね、住んではないんですけれども、そこのゆかりのある場所で貢献しているという状態です。で、まあ、なぜここの地域を選んでいるか、でいくと、まあ、大きく言って、この日本の過去、現代、未来の縮図がここであるからと考えてます。で、飛鳥村、ここはやっぱり日本の国家として出来上がった、まあ、日本人のアイデンティティがある場所ですね。で、広島、まあ、言わずと知れた現代史の象徴、で、人類の怖さと、そこから復興できる強さを感じられる街っていうことで、まあ、今の社会に対してインパクトの、まあ、残せる場所というふうに捉えてます。で、鹿児島でいくと、屋久島。まあ、ここは自然と人がどう共生していくかっていう、まあ、新時代の我々が抱えている課題というのを理解できる場所。で、種子島、ここは鉄砲やキリスト教が、まあ、入ってきた場所。まあ、それは黒潮がある流れ着くからそこに結びついてまして、で、米なんかもそこに入ってきたんですけども、まあ、宇宙とつながっている、まあ、過去と未来がここにあるっていうふうに思っているから、まあ、ここで活動をしております。で、私のやりたいこと、ビジョンっていうのは、旅を通じて個人、コミュニティ、まあ、各地域で世界をつないで唯一無二の時間を共有することですね。なので、まあ、ガイド業だけというより、まあ、私の理想の旅の要素でいくと、この三角形でいく3つのものが重要だと捉えてます。で、ハードの施設、ホテルだったり、カフェだったり、まあ、ハード。あと、左下の人とソフトのローカルコンテンツ、まあ、スタッフだったり、ガイドツアーっていうものですね。あと、それをどう組み合わせるか、旅前からゲストと現地をコーディネートすること。まあ、それが、まあ、本当にパーソナルなものになるっていうもので、これが組み合わさって初めてシームレスで感動的な旅になるのかなというふうに捉えています。
で、ちょっと、最近どんな旅をしましたかっていうところの、質問で、自分のちょっと回答というか、答えをお伝えしようと思います。3月にバリ島に行きました。で、私、バリは、2001年、で、次に2010年に行ってたので、そこから、14年ぶりに行ったというのがバリですね。で、バリって、どんな島かって自然豊かな北部があって、で、結構観光地のある南の、ここの飛行機が見えてるのがデンパサールの空港ですけれども、で、そこに寺院だったりとか、結構、いろんな自然資源があるという島ですね。で、この棚田、この目消える、景色が見えるとこで、こういう空中ブランコを作っていたり、いろんなコーヒーを作ってたり、紅茶もいろんな種類があったりして、その景色を堪能しながら、こういったものを試飲できる場所があります。で、これはグリーンスクールバリっていう、これは、新たな教育の姿ですけれども、地球と人が、地球というものを一番中心根本に置いたときに、教育というものがどうやっていくかっていうのを考えている学校でして、幼稚園から高校まである学校ですけども、ここの下見をしたりしていました。で、面白いのは、これは全部竹でこの校舎ができてたりするので、本当に資材含めて、エネルギーなんかも、すごく地球との調和っていうのを考えている場所ですね。で、これは自転車ツアーで、棚田の近辺をよりもっとローカルに回るっていう旅で、で、ガイドをしてもらったの。これはバリ島にずっと暮らしている、現地の方。で、予約したのは、これはエアビーを経由して予約をしています。で、これはヨガ体験ですね。やりやるヨガなので、日本でも、もちろんできますけれども、ヨガの聖地、バリ島、サーフとヨガなので、ちょっと少しドロップインで体験をしたというようなものです。で、これはケチャダンス、裸で踊るような、宗教的な観点もあって、自然の恵みを、に対して祈りを捧げるっていうようなものを見に行ったりですね、鑑賞。これは夜に、外でやってるので、みんな欧米人なんかビールを飲みながら、観劇しているっていうような場です。で、これは、自分自身を水清めるっていうような体験でして、聖水を流して、で、その朝の光とともに、その自然を感じながら、いくつかこの水が流れている場所がありまして、これを、で、何箇所か回ってお祈りを捧げながら、身を清める体験をしてきました。で、これはもう、ビーチ至るところにこういうテーブルがあって、夕日を眺めて、で、食事ができるような、場所になってますね。もう夕暮れ時。朝日も多少ですけど、やっぱり夕日というのが一つのコンテンツなので、もう、ここにはたくさんの人、ローカル、旅人含めて集まってきます。で、これは、サーフィンですね。趣味としてサーフィンやってるので、これは、ガイドをつけて、サーフガイドなので、彼がドライバーとしても活躍してくれますし、今日じゃあ、どこの波がいいよ、今日風ここ入ってるから、ここに場所に入ろうっていうふうに案内をしてくれて、で、このボートなんかもアレンジしてくれて、で、一緒にサーフィンを教えてくれるっていう立場で、彼はほとんど本当にもう教える側で、僕もそんなにへっぴりサーファーなので、なかなかパドリングとかついていかないんですけど、そういった時にボードを押してくれて、乗せてくれたりするっていうのが彼の役割です。っていうような、旅をバリ島してきました。で、ちょっとここからが、今日のご提案になります。具体的な。で、旅人のトレーニング。で、これはノウハウではなくて、旅人になりきる感覚をつかむセッションっていうのを今日、ご参加いただいている方とやれればなと思ってます。で、1時間かける3回のズームセッションと、1時間かける2回のリアルセッションで、ご自身のバリ島の旅計画をサポートするというものです。これはあくまでも、主体はご自身たちなので、計画は私ではなくて、皆さんがバリ島の計画をする。で、それを私がサポートするっていうようなイメージで、で、その実施後にそれをレビューするっていうことを考えてます。
で、セッション例、まあ、ざくっとこれ1回の旅前、1回から3回が旅前でやっていくんですけども、1回目でまあ少しリアル面談、その各地域が課題ている、地域が抱えている課題なんかを話して、で、ラフ計画のすり合わせ。で、2回目で具体的なバリの計画を、旅の計画をスケジュールを詰めると。で、3回目で、まあ、行く前の最終確認をします。で、4回目、これ旅中。まあ、旅ってやっぱりいろんなトラブルつきものですので、現地にて、まあ、もう少しこうしたいだったりとか、こんなこと困ってるっていうことを、日本側からサポートして、必要な箇所を修正して、っていうのが4回目ですね。で、5回目、旅跡、リアル面談で旅の振り返りをして、で、各地域だったり、各担当者さんで今後の計画を話すっていうようなイメージです。で、まあ、なんでバリなのかって、まあ、僕が3月行ったっていう、それだったらあまり意味がないので、なぜかっていう、そのマクロな視点でいくと、やっぱり島国で日本と条件がすごい類似してるんですね、今の。日本が抱えているオーバーツーリズム。で、バリ島もものすごいです。もう、クタとかサヌールっていう、まあ、昔からの場所。で、ウブドっていうちょっと山間地域の、これまでは静かと言われてた場所ももうものすごく人が来ていて、そこで人が溢れている。で、そこにまた神の島、まあ祈りの文化がもう朝、昼晩と結構な頻度で、日本以上にやっぱり、自然に対して、その宗教に対してっていう考えがあるので、まあこの辺が感じられることで、自然文化資源っていうのが、酷似しているっていう点で、まあ、日本という視点で見るときにバリ島っていう小さな、まあ、ミクロで見るっていうのがいいのかなというふうに考えています。で、じゃあなぜ旅人のことを、まあね、旅人になろうという話なのかですけども、旅人になることっていうのが、まあ、旅人の気持ちを本質的に理解する唯一の方法なんです、ね。まあ、いろいろ外で考えること可能ですけども、まあ、それって全部机上の空論で、まあ、自分で旅人になるっていうのが、まあ、一番の近道です。であと、自分の旅を企画することっていうのが旅のサプライチェーンを本質的に理解する唯一の方法だからですね。まあ、果たしてじゃあフライトってどのサイトでいつのタイミングでどういう検索方法をするのか、まあ、ホテルをじゃあ具体的に地図から見るのかリストから見るのか、やっぱり自分がやってみないとそれって理解できないことなので、まあ、この2つが、まあ、この提案の大きな趣旨としてなっています。で、まあ、条件、この申し込み、6月30日までに申し込みいただければ、これ対応させていただきたいなということと、2025年3月、まあ、今期ですね、ファイナンシャルイヤーでいう今期にバリ島の旅をご自身で実行するということ。で、あと税別これ10万、5回のセッションっていうのを、まあ、これは人入りあたり、もしくは組織で3人までっていうふうに、させていただいています。まあ、この、特化の対応でできればというふうに思っております。で、あと組織、まあ、これ3人までっていう人数も絞っているのは、やっぱりこれ以上の人数になると、自分の旅という自分ごとで、なかなか捉えづらくなって、自分のまあ思う旅にならないので、まあ、少人数を推奨しているという背景ですね。で、ただ、まあ、いろいろ旅って話しますけど、今の社会で何が響くかって真心なのかなっていうふうに思ってます。で、まあ、昨日この右の写真って昨日 の, 夕飯を、まあ、まさに石飛さん、三村さんも一緒にバンコクで、で僕の、まあ、元の同僚たち、タイ人でアレンジして一緒に食事したんですけれども、まあ、急な誘いにもかかわらず、まあ、こう集まって4人も集まってくれて、でまあ、それって柔軟性と、まあ、対応してくれるっていう、まあ、そのありがたさですね。その何かお金だからとかではないこと。で、それをなんか楽しい場として。で、さっきもちょっと、まあ、昨日のやり取りメッセンジャーしてたんですけども、旅の滞在中に、なんか困ったことがあったらいつでも連絡ちょうだいっていうような、まあそういったところがやっぱり一番今後響いてくるっていうのが、まあ改めて自分自身もなんか受け入れるって立場で仕事でやってるところと、じゃあ本当に心を込めてやってるかっていうのをなんか問われるような場だったというふうに思ってます。で、まあまとめとして、まあ今後ってやっぱり一期一会をどれだけ突き詰めて、
で、あと人材と知財を育てて、まあ、それがちゃんとしっかりとこの広島の中に残るツーリズムっていうのを築いていくことが重要だなと思っているので、そういったことを一緒にやっていければなというふうに考えています。で、ちょっと参考、これはもう屋久島の方でちょっと面白い取り組み、まあ、水、海、あそこの暮らしって海10日、山10日、里10日っていう、まあその漁師さんも山に行って自然を育てたり、間伐をしたりとか、まあ、しっかりとそれが残る形で生活をしていたり、まあ、そういったものを体感できるプログラムと宿なんかも運営していたりしまして、ちょっと参考までに先進的事例なので共有させていただきます。一旦私からのプレゼン以上になりまして、ちょっと今のプレゼンっていうのを今日、まあ、参考になるように、今、チャットでもお送りしますので、ちょっと気になった部分があったら、後で見返していただければと思います。では、せっかくですので、何かご質問がありましたら、お受けしたいと思います。お願いします。はい、川口様、ありがとうございました。ありがとうご何ざいかます。ご質問のある方はいらっしゃいますでしょうか。では、また何かございましたら、はい、川口様の方にご連絡いただければというふうに思います。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。それでは、以上をもちまして、観光事業者プレゼンテーションデイズの全プログラムを終了させていただきます。後日、アンケートをお送りしますので、ご回答の方よろしくお願いいたします。この度はご視聴いただきましてありがとうございました。それでは、ズーム画面からご退出ください。